海外日系人協会会長、全国知事会会長、そして徳島県知事の飯泉佳門でございます。昨年の10月、令和に入って初となる第60回海外日系人大会、天皇皇后両陛下の御臨席を仰ぎ、シンポジウムなど関連行事も成功裏に終え、60回目、大きな節目の大会、記録に残るものとなりました。ご協力に心から感謝を申し上げたいと存じます。今年も10月に東京において第61回海外日系人大会予定をしておりましたが、コロナ禍によりまして中止を余儀なくされたところであります。今日本におきましては、テレワークなどの在宅勤務、あるいは会議も直接対面で会うんではなくウェブ会議など、まさにその生活の場を、あるいは仕事の場を地方に移していこう、大きな流れが起きているところであります。また観光関連産業、大学をはじめとする教育関係、音楽、演劇、スポーツなどのエンターテインメントなど、大きな打撃を受けているところであります。こうした中、まさにアフターコロナ、これをしっかりと見据え、我々としては新しい生活様式、ニューノーマルを確立をすることが求められております。そこで本来でしたら皆様方と直接お会いをし、お互いの無事を確認をする、これを今回のビデオ形式によって、しっかりとお互いの絆をこれからも深めていければと企画をさせていただいたところであります。またこのコロナ禍によりまして、海外における日系の皆様方がそれぞれの国においてどのように行動をされ、どのような役割を果たされたのか、しっかりと検証し、これを後世に伝えていく必要もある、このように考えております。そこで今回のフォーラムにつきましては、まず第1部で海外の日系の皆様方の状況報告を、また第2部におきましては、日本の有識者の皆様方から日本におられる日系の皆様方の状況についてお話をいただき、今後に残す検証として討議を深めてまいれれば、このように考えております。ぜひ皆様方との距離、絆をより深めれる、そうしたフォーラムになれればと考えております。結びとなりますが、来年第61回海外日系人大会で直接お会いをいたしますことを心からご祈念を申し上げ、ぜひそれまでお元気でおられてください。外務大臣の茂木敏充です。こんばんは。Good evening. Buenas noches.ボアノイチ、アロハ。新型コロナの影響で例年のように世界各地から多くの日系人の皆さんや日系人を応援してくださる方々を日本にお招きできないのは残念ですが、本日日系社会の絆を深めるため、来年度大会への布石となるオンラインフォーラムが開催されることを心からお喜び申し上げます。今年は1990年の入管法改正により、日系2世および3世の方々にも定住者としての在留資格が認められるようになってから30年という節目の年です。この30年間に中南米をはじめとする地域から多くの日系人の方々が来日され、日本全国で活躍しています。日系人の方々は世界各地で幾多の困難を乗り越え、さまざまな分野で活躍され、日系人や日系社会への信頼と尊敬を勝ち取っておられます。これを新しい世代の日系人の皆さんがしっかりと受け継ぎ、日本との絆をより強固なものとし、自らのルーツである日本と現在お暮らしの国々との架け橋となってくれることを期待しています。外務省としても留学、
研修、招聘といった人的交流や各種交流事業を通じて日系社会との関係をさらに強化していきたいと思います。最後に日系社会の発展と皆様のご健勝を記念して私からの挨拶をさせていただきます。Aloha from Hawaii. This is Francis Nakachi Kuba, President of the United Japanese Society of Hawaii, or UJSH. I'm honored to extend my warmest greetings on behalf of UJSH and Nikkei community in Hawaii. Like many organizations around the world, we are deeply affected by the COVID-19 pandemic. We are troubled by the spread of the coronavirus, the downward economy due to business shutdowns, and increasing unemployment. Many are being laid off, especially since Hawaii's economy is based on tourism. Restaurants, shops, and hotels, which are usually crowded and lively, are now shuttered and empty. In spite of this, we are all striving to remain positive, and the Nikkei organization in Hawaii have the Ganbare spirit, using the creativity and innovation to be able to continue to preserve our values and perpetuate our culture. Holding online meetings and virtual events have become the norm as well. Since UJSH wasn't able to hold its installation banquet to install its officers, we had our first swearing-in ceremony via Zoom. Virtual events are used to raise funds for organizations. Local restaurants and stores are supportive and are open to collaborating fundraising efforts with NPOs. On October 1st, UJSH annual Tsukimi no Kai event became a virtual event. With the support of the Consul General of Japan in Honolulu, we were able to air a special NHK program on Tsukimi no Kai and integrated the Subaru telescope presentation. We were able to view the moon virtually from the Subaru telescope of the National Astronomical Observatory of Japan on Mauna Kea. Entertainment included Miyo Shamisen and Uta by Anju Madoka Sensei from Osaka, Magic by Brazilian Nikkei illusionist Mario Kamiya, Koto Music by Darren Miyashiro, and many more. My message to Nikkei Society overseas is that we are all in this together. UJSH is made out of different Kenjin Kais, cultural, religious, and community organizations. Supporting each other's events had united us, and it's our biggest strength. The theme for UJSH is Kaika, blossoming culture. Kaika means to live strong, never be defeated, and inspire hope like the flower. Now more than ever, we must live strong and lift our spirits. We are committed to cultivating the spirit of WA, which stands for unity, harmony, togetherness, and peace. Just like how our isseis taught us and paved the way for us to have a better living, we must endure and persevere for our future generations. よろしくお願いします and 頑張りましょう。Hi, greetings from New York. My name is Susan Onuma, and I'm the president of the Japanese American Association of New York. It gives me great pleasure to speak to all of you today about the situation in New York and how COVID has affected all of us. It's hard to believe that it's been over 6 months already since the pandemic started and we had the lockdown in New York. And some of you may not realize that in New York, most Japanese families are not extended families, but many, many people, especially our seniors, live alone and they don't have immediate family nearby. Normally, JAA would normally have a kerokai, where we serve lunch to seniors about twice a month. But this year, during COVID, because we could not do that, we started a bento lunch project where we delivered over 2,000 bentos to Japanese seniors, especially those who were homebound and living alone. It turned out to be a great community project,
and it brought together over 60 volunteers who not only helped deliver the bento, but also made wellness calls to the seniors to make sure that they were okay. And many also made masks for their protection, such as these. So they made them not only for the seniors, but also for families and people who were living in homeless shelters. So it was a great project, and here's one for children. So while we've all been suffering through this period, I'm happy to say that many of our seniors have been very resilient and showing a lot of spirit, and have really enjoyed receiving the obentos and the wellness checks. And we just recently finished our autumn health fair, which was a virtual event where we had about 75 workshops regarding health and living and healthy living in New York. So I would just like to take this opportunity to thank you all, but also to wish you all well. Please stay safe and healthy, and take good care. Thank you. ロサンゼルスの平林健保です。コロナ発生当時、イギリスの佐野さん、メキシコの中村さん、ブラジルの山田さんから近況を伝えていただき、当地の皆さんにお伝えしました。ご協力ありがとうございました。当地には南下日商県人会協議会、日米協会、南下日系企業協会などの諸団体がありますが、それぞれ奨学金捻出や現地公教師訪日のためのゴルフトーナメントや園芸会などを実施していますが、すべての団体がこの予定されていたイベントをキャンセルしました。そして日系社会最大の夏のイベントリトル東京での二世ウィークもキャンセルとなり、誠に残念です。また伝統の各県人会によるピクニックもキャンセルされました。リトル東京の中心にある日米劇場でも各種イベントが行われないため、スタッフの解雇などが行われています。当地では近年の和食ブームで日本食レストラン、ラーメン屋さんが活況でしたが、しばらく閉店で、最近ではテイクアウトとソシャルディスタンス会食が主流になっていて、なんとかサバイバルしているのが現状です。さて、当地の日本語教育補習校朝日学園、私立の西大和学園、そして塾なども州の方針に従いオンライン授業を行っています。また日本からの留学生はほとんどの日本の大学が来年の春まで帰国させたため、全くいなくなりました。ニュースでは山火事、暴動、デモ、ヘイトクライムなどがオーバーに報道されていますが、一般の人たちはごく平穏に過ごしているのが実情です。さて、私の体験ですが、今回お世話になった日系三世の方90歳が亡くなられ、オンライン葬儀を体験しました。仏式で行われ、お坊さんが読経、アメリカ各地の親戚、仏教会のメンバー、お世話になった若い人たち、彼はバスケ、野球のコーチをしていたので、また日本からの留学生を受け入れていたので、その人たちの日本からのメッセージ、そして私自身の思いがネットで紹介されました。こうした全く予期せぬ想定外の出来事は過去にあったのだろうかと考えました。そう、アメリカ日系社会では、あの日米戦の勃発で日系人が強制収容され、自分たちはアメリカ人だと言ってヨーロッパ戦線に参戦した日系二世部隊、合法ブロークの勇気ある行動をもう一度思い出し、この機会に絆をタイトにし、早くコロナが収束、再び日米、そして世界が親善交流することを願いたいと思います。そしてアメリカでは11月3日の大統領選挙が待っています。
each one. Canada の日系ナショナルミュージアムアンドカルチャルセンターのハーバート・オノと申します。よろしくお願いします。Greetings from British Columbia, Canada. I have the honor and privilege of addressing you today as the president of the Nikkei National Museum and Cultural Center. Joining me is Kara Hoshimon Foster, our executive director. 皆様、こんにちは。It's a pleasure to welcome you to the Kadasawa Gallery and the new Broken Promises exhibit. September 22nd marked the 20th anniversary of the opening of Nikkei Center. While it is true that we face extraordinary challenges in the midst of the COVID-19 pandemic, Kara and I are proud of what we continue to accomplish as a community in keeping with our well-earned reputation for dignity, resilience, and stoicism in the face of adversity. In particular, through the tireless efforts of Nikkei Center staff and our many volunteers, we continue to advance our mission to honor, preserve, and share Japanese culture and Japanese-Canadian history and heritage for a better Canada. On March 18, 2020, Nikkei Center was forced to close to the public pursuant to provincial health orders issued in response to COVID-19. Since then, Nikkei Center staff, under Kara's leadership, has assumed the burden of mitigating the risk associated with the gradual reopening of the center, which commenced on June 2nd, 2020. Extra precautions have been undertaken since we share grounds with the Robert Mimi Nikkei Home, a senior citizen's housing and assisted care facility. We have facilitated enhanced digital and online programming and modified our in-person activities. One notable example, Summer at Nikkei Garden, was a physically distanced event featuring local Japanese artists and artisans. Although limited ticketed entry, restricted access, holding the event over several weekends allowed us to maximize attendance and help to keep Nikkei Center in the public eye. On September 26th, the Broken Promises exhibit opened with a one-hour live stream program, which I encourage you to view on our YouTube channel. Co-curated with the Royal BC Museum, this exhibition follows 7 years as an institutional partner with the Landscapes of Injustice Project. During the final stages of planning, the museum staff, under leadership of Director-Curator Sherry Kajiwara, made necessary changes to ensure that the exhibition and our gallery met COVID-19 regulations. Significant portions of our revenue is generated through facility rentals, large-scale fundraising events, and sponsorships. We responded with necessary changes to our operations, unable to rely on these essential sources of revenue, while upholding our responsibility at a time of much isolation to provide a safe and friendly community place. We take inspiration from the perseverance of our forefathers to innovate and to be ready for new opportunities to arise, so we may rebound strongly when the time is right. We have minimized expenses while optimizing on government and foundation grants. We are humbled by the generosity of our members and donors who have supported our resilience fundraising campaign. We would like to close by thanking you for this opportunity to address Kaigai Nikkei Jin Daikai. We wish you all the very best. Please keep well and safe. Thank you. Hello everybody, I'm Gary Kawaguchi from the Japanese Canadian Cultural Center in Toronto, Canada. I hope you're well, hope you're safe, and this is trying times for everybody. At the Japanese Canadian Cultural Center, it was actually March 11th that we closed our doors. On March 13th, the provincial government closed the province down, but we had already seen the signs that we had to be cautious for our members. Since that time, we had to cancel so many activities. Through that difficult time, we asked the community for relief funds, and generously, the community came forward, donated almost $200,000 worth of cash to keep us going, and we had to borrow $1.2 million Canadian to cover us because we think this pandemic and this lockdown is going to continue until well into 2021.
So we've transitioned so many of our programs to online and even martial arts. And you can imagine how cold it gets in the winter in Canada. But martial arts right now is practicing outdoors. So we don't know how long that's going to go. The snow is probably going to come in the next month or two, but that's what we're doing. Also asked, what message do we have for the Nikkei communities globally? And I would say we have a wonderful opportunity that for many years we just really all haven't embraced. And the opportunity is this. If we could tell collectively, individually, wherever you are, if we could tell the story of how Japanese immigrants came to your location, to your city, to your country, what kind of issues did they face, how did they prosper, what are they doing today, did the new immigrants that came in the last 10, 15, 20, 30 years encounter the same issues that those that came 140, 150 years ago. That is a story, that's a rich story for all of our children and their children's children, but it's also a rich story for anybody researching the Japanese diaspora globally. For us to know what happened in Peru or Brazil or Hawaii, or for those in Hawaii to know what happened, the differences between Japanese Americans and Japanese Canadian experiences during the war, and what happened after that when there was dispersal and people were trying to settle, when there are still tinges of racism and that lingering post-World War II sentiment. Those are a lot of issues that each of our communities handled differently, and we're all exploring and trying to tell that story individually, and wouldn't it be wonderful if we could all talk about that collectively? That is the opportunity, I think, that we're all missing, and I'm hopeful that all of you will think of that in a broader concept and think, how can we contribute to making this a richer story for all to share? Thank you very much.皆さん、こんにちは。メキシコより中村剛です。今日の話題はですね、シリアスなものが多いので、まず明るい話題からお伝えしたいと思います。メキシコでは先週、信号の色が、変わりました、オレンジから黄色になりました。この信号の色が変わることによっていろいろな業務が再開できるようになっております。日牧教会もレストランも 40% ほど活動できるようになっております。まあでもこれはですね、感染者が減ったということではなく増えていないということでございます。日牧教会は設立以来ですね、戦後最大のピンチを迎えております。レストラン、スポーツ施設、イベント、日本語学校、すべてが、クローズとなりまして、そんな中でですね、オンラインでの活動だけはやっております。地方の日系人会支部との交流、それからですね、裏本法要、それから、日本語学校などオンラインでやっております。日系人の医師の中には、このコロナでですね、感染して死亡した方たちもいらっしゃいました。残念なことはですね、長年続けておりました、月2回の敬老会ができなくなったことです。お年寄りの中にはですね、この会に参加して工作をしたり生け花したり、手先を器用、手先を動かしたり歌ったりと、でも一番楽しみにしたのは友人と会っておしゃべりをすることでした。それができなくなったことが残念です。毎年行っていたインフルエンザは、日系医師会のご協力のもとに11月に行えるということでございます。毎年7月に行っていた青年部の、
ビブラ方便という夏のキャンプは今年はオンラインで活動しまして、アメリカ大陸のたくさんの若者が参加してくれました。収益が激減しましたので、メキシコでクラウドファンディングを立ち上げました。それからまた日本でも9月の23日から1ヶ月間クラウドファンディングを行っております。こんな状態ですけれども、次の世代に日木教会をぜひ引き継いでいきたいということでですね、私どもスタッフ理事、一同このコロナの中頑張っております。どうぞよろしくお願いいたします。本日はどうもありがとうございました。Saludos de Cuba a los Nikkei del mundo y en especial a los que residen en los países del continente americano. Les habla Francisco Shinichi Miyazaka, presidente del comité gestor de la Asociación de la Colonia Japonesa de Cuba, frecuentemente mencionada en Japón como Nikkei Shin Kyokai de Cuba. Cuba como país insular, con pocos puertos y aeropuertos relacionados al tráfico internacional de personas, lo que facilita el aislamiento y un sistema único de carácter nacional de atención médica y de atención a desastres, ha logrado contener la propagación de la COVID a cifras mucho menores que muchos países del área. La situación de la sociedad Nikkei ante la pandemia no ha sido diferente a la del resto de los cubanos y ha estado protegida y asistida pues, por un sistema presionado anteriormente. Es un orgullo para nosotros explicar que entre el personal que labora en el combate a la COVID-19 en todo el país, se encuentran médicos, cirujanos y personal de asistencia a la salud de origen Nikkei. La aparición de esta pandemia ha contribuido a agravar la situación económica que ha habido experimentando Cuba debido a razones de índole interna y externa, lo que ha ejercido presión adicional al igual que sobre la comunidad Nikkei como el resto de la población de Cuba. La solución a estos problemas solo se reside en las medidas que toma el gobierno junto con el esfuerzo de todos los ciudadanos a detener y eliminar la pandemia y así como la realización de un esfuerzo mancomunado para elevar la producción de alimentos en todo el país y la elevación de la conciencia ciudadana de frugalidad y solidaridad. Los Nikkei cubanos exhortamos a todos nuestros homólogos del mundo a protegerse y cuidarse de los estragos de esta pandemia, así como a colaborar en la eliminación de la misma, de forma que en un futuro próximo nuestras sociedades puedan continuar avanzando hacia una mayor prosperidad, siempre consciente y orgulloso de nuestra identidad y raíces. Y al mismo tiempo, queremos expresarles nuestro propósito de continuar nuestro esfuerzo para que más temprano que tarde podamos participar como un miembro más en las actividades organizadas por la CAIGA y el Kyokai. Arigatou gozaimasu. Minhas senhoras, meus senhores, conectados neste webinário. Inicialmente, lamento pela impossibilidade da realização anual do Kaigai Nikkei Jin Taikai, em Tóquio, em que tive a grata satisfação de participar no ano passado como presidente do Bunkyo. Mas congratulo-me com a iniciativa da diretoria da Kaigai Nikkei Jin Kyokai na realização na forma videoconferência deste seminário, pois amplia, sobremaneira, a audiência para um número maior de pessoas que não podem se deslocar até o Japão. Afirmo que devemos encarar positivamente os desafios que afetam toda a humanidade neste ano de 2020. No caso do Brasil, desde março, com a decretação de estado de emergência pelo governo federal,
as nossas entidades culturais e esportivas deixaram de atender o público externo e os eventos foram adiados ou cancelados. Em contraste, nos hospitais iniciaram as intermináveis jornadas dos médicos e paramédicos no atendimento aos contaminados. No Hospital Santa Cruz, por exemplo, em que eu também sou presidente, em fevereiro foi criado o Comitê de Enfrentamento do Covid-19, com as seguintes ações: montagem de pronto-socorro para pessoas com sintomas de doenças respiratórias em prédio separado, expansão de leitos de UTI e equipamentos, ampliação de atendimento também em Ryongo para suporte aos casos de Covid-19. Destaco também a implantação de telemedicina destinada ao atendimento virtual em todo o Brasil para dar suporte às comunidades nikkeis residentes em áreas mais remotas e de difícil acesso a serviços de saúde. No âmbito das outras entidades, com o passar dos dias, muitas delas começaram a se recompor e buscar alternativa para um novo caminho. A solução foi a tecnologia digital. O principal diferencial entre as entidades nipo-brasileiras foram as condições de acesso a essa tecnologia, notadamente pelos jovens. As entidades que haviam se reestruturado com pessoas jovens e com infraestrutura de comunicação se adaptaram rapidamente à nova situação. No caso do Bunkyo, as reuniões de seus membros passaram a ser por videoconferência, o que rapidamente nós acostumamos e passamos a realizar uma série de lives e gravações. Foram realizados diferentes eventos culturais, danças, músicas, workshops, seminários e palestras, e ainda campanhas aos grupos vulneráveis, e também para a arrecadação de recursos para a manutenção das instalações culturais. Infelizmente, muitas localidades ainda não contam com a facilidade do acesso à internet. Soubemos da difícil realidade de várias entidades e no dia 11 de junho, na reunião da diretoria do Bunkyo, com seus 30 diretores regionais, atingindo a participação inédita de 71 diretores, com membros dos Amazonas até Rio Grande do Sul. Entre as lives, ao longo do ano, destacamos aquelas promovidas pelos jovens, tais como Bunka Matsuri, em maio, o culto budista dos 112 anos da imigração japonesa, em 18 de junho, e em seguida, e a segunda, comemoração do Dia Internacional do Nikkei. E mais, recentemente, em setembro, o 12º FIB, Fórum de Integração Bunkyo, ao qual agradeço a participação do presidente, senhor Katsuyuki Tanaka, e do senhor Masayoshi Morimoto. Outra vantagem dessa realização é que todos estão disponíveis no site do Bunkyo e pelo canal do YouTube, e todos poderão apreciar a qualquer hora. Certamente, nesse momento, as condições financeiras são preocupações comuns a todas as entidades nipo-brasileiras. No entanto, reconhecemos que essa quarentena propiciou a aproximação das entidades, permitindo vencer as barreiras da distância geográfica, bem como o fortalecimento da atuação coletiva dos próprios associados. Sentimos que a comunidade nipo-brasileira não ficou parada, e isso nos faz transmitir aos senhores uma mensagem de otimismo. Apesar do elevado número de vítimas do Covid-19 em nosso país, que chegou a 140 mil vidas perdidas, este distanciamento social nos obrigou a buscar outros caminhos,
e juntos, unidos, buscar uma saída para nossos problemas. Creio que saímos mais fortalecidos para enfrentar o período da pós-pandemia. Ao final, gostaria de citar que no dia 1º de outubro deste ano, tivemos a honra de realizar o webinário Nova Vida Cotidiana, Ações Tomadas em Tóquio e em São Paulo, com o apoio da Embaixada do Japão no Brasil, do Governo do Estado de São Paulo, Consulado Geral do Japão em São Paulo, Hospital Santa Cruz e da Japan House em São Paulo, que fecha o ciclo iniciado com a pandemia no Brasil. Peço a todos que continuem respeitando os protocolos sanitários e tomando todo cuidado com a sua saúde. Muito obrigado. Muy buenas noches, les saluda Norberto Hosaka, presidente de la Asociación Peruano-Japonesa. La pandemia del coronavirus ha tenido un efecto devastador para el Perú, tanto por el número de víctimas como por su grave daño a la economía del país. Ante esta situación, la comunidad Nikkei peruana emprendió diversas acciones. Una de ellas fue la campaña de solidaridad Perú Gambare. Esta campaña tuvo la finalidad de apoyar a las poblaciones vulnerables de Lima, quienes más necesitaban nuestro apoyo en estos momentos difíciles. Gracias a las donaciones de muchas personas e instituciones Nikkei, se llevó alimento, agua e implementos de cocina a diversos lugares como asilos, asentamientos humanos, comedores populares y además entregó equipos de protección para el personal de salud de 5 hospitales de Lima. Asimismo, se han creado muchas redes de información y de apoyo a pequeños negocios y nuevos emprendimientos Nikkei, confirmando así el espíritu de unión y ayuda mutua que nos ha guiado como parte de los valores transmitidos de generación en generación. La principal preocupación en el Perú es, por supuesto, que el número de víctimas de la pandemia del COVID-19 no se extienda. La vida, la salud y el bienestar de las personas es la base de nuestra sociedad y debe ser nuestra prioridad. Por ello, tanto en la Asociación Peruano-Japonesa como en la comunidad Nikkei, se ha venido promoviendo una actitud preventiva y sobre todo de resiliencia, de sortear las dificultades buscando nuevos escenarios y nuevas alternativas para salir adelante. Siempre tenemos presente el ejemplo de nuestros ancestros. Ellos migraron a países distintos al suyo, con idioma y costumbres diferentes. Se enfrentaron a muchas dificultades, pero supieron sortearlas con perseverancia. Por ello, seguimos trabajando por nuestra comunidad y nuestro país. Creemos que una manera de enfrentarnos a esta situación es precisamente continuar trabajando, con prevención e innovación. Muchas de las actividades que antes realizábamos en la Asociación Peruano-Japonesa se desarrollan ahora de manera virtual y ha sido un camino de permanente mejora y de búsqueda de alternativas. Desde la comunidad Nikkei del Perú expresamos nuestro deseo de seguir construyendo puentes de integración entre los Nikkeis del mundo. Tenemos una herencia común, que es el país de nuestros ancestros inmigrantes que nos hermana y nos sigue uniendo en una comunidad global. Como descendientes de aquellos hombres y mujeres que hace más de un siglo decidieron cruzar el océano en busca de un futuro mejor, debemos honrar su esfuerzo comprometiéndonos a trabajar por nuestros respectivos países. Celebremos siempre el ser Nikkei, orgulloso de nuestras raíces y contribuyamos al respeto a la multiculturalidad. Promovamos la solidaridad como un valor que debe practicarse cada día y honremos siempre la memoria de quienes nos han guiado hasta hoy. Muchas gracias y hasta el pronto.皆さん、こんにちは。アルゼンチンの小木曽モニカと申します。元セントロ日経の会長で、現在、顧問でもあります。この度は、このオンラインフォーラムで、アルゼンチンの状況をお話しできるチャンスをいただき、誠にありがとうございます。アルゼンチンでは、3月20日に発令された外出禁止措置が今でも続いております。8月から規制が多少、
緩和されましたが、現地メディアによると世界最長のロックダウンと呼ばれています。この状況の中、さまざまな日系団体はリモート会議や無料で講演などを実施し、地方の団体、また南米諸国や北米からの個人参加もできるようになったことで、ネットワークの視野がさらに広がったに違いありません。また、日本語授業はオンラインクラスにスイッチされ、ほとんどの日本人会の収入源のバザーや祭りのイベントは中止となり、祭りを無料でネット配信した団体もありますが、今後何を収入源として運営維持していくか、またどんな形で収入につなげていくかが今後の課題の一つとなるでしょう。一方、コロナ禍で大きな打撃を受けた飲食店ですが、9月の末にブエノス市内や地方の約40軒の日本食店の参加で和食ウィークが開催されました。さらに現地のメディアや有名なアルゼンチン人の宣伝もあり、それらが和食の普及、また日系飲食店の収入アップになれば何よりだと思います。現在アルゼンチンは過去最大の厳しい経済状況に陥り、治安もさらに悪化してきています。この中で日本へ出稼ぎ希望の日系人たち、また日本で経験を積んでみたいという意識で行く若者たちも少なくありません。コロナ禍で世界の生活様式が変わり、私たちの生活も変わってきています。この6ヶ月間毎日地震で生けた花の写真を SNS で送る生け花の先生、また和菓子を作って写真をアップする一流レストランの日系パティシエ女性、また折り紙を通じた愛好家たちとライブ配信をする日系女性もいます。医療従事者たちのためにフェイスシールドを作成し、病院などに寄付した若者もいます。今後さらに若い日系人たちも日本の価値観を忘れずに、さまざまな新しい形で新しいツールを使用して、日本文化やビジネスなどさまざまな分野で日本とアルゼンチンとをつなぐ存在になってほしいと願っています。以上です。どうもありがとうございました。ボリビア日系協会連合会事務局のアニア・シゲルと申します。先月にはございますが、第61回海外日系人大会へのビデオメッセージをお送りいたします。ボリビア多民族国において新型コロナウイルス第一感染者は3月10日に発覚しました。その後、ボリビア政府は外出禁止令、空港、国境封鎖、集会禁止令、特別給付金交付などのいわゆるロックダウン措置を発表しましたが、経済的な面からもこれらの措置は6月から段階的に緩和されています。10月初旬現在、感染者数は13万人、死者は7000人を超す数字となっています。日系社会においては、特に医療体制の貧弱なアマゾン地帯のベニ県、パンド県において多数の感染者が発生しました。著名な日系人では、リベラタン地方文化協会のハイメ・ハブ、ホセ・ハシモト名誉会長、コチョバンバ日方文化協会のヘラルド・コトリ前会長が亡くなられました。サンタクルス県においては日系社会内で2人の死者、そして若干名の感染者数、ラパス県においても同様に若干名の感染者が報告されています。コロナ災禍における日系社会の取り組みについて、パンド県では有志による食料の配布、コチョバンバ日母文化協会によるベニ県日系社会向けの救援募金活動、
ラパス県サンタクルス市中央日本人会による高齢者向きの安否確認連絡が挙げられます。なおサンタクルス中央日本人会においては会員向けに会員のロゴマーク入りのマスクが配布されました。また国際協力機構 JICA のご協力を得て国内日系社会診療所のバイオセキュリティ措置が整備されたほか、日本語教員向けのオンライン研修会が企画されています。コロナ体制下における本国のキーワードはオンラインでしょうか。オンライン会議、オンライン授業、ネット販売、デリバリーが急速に普及しました。特にオンラインミーティングは全世界とつながる有効な手段であり、今後はこのような手法を通じてより強固な日系ネットワークの構築が考えられます。災い転じて福となすと言いますが、コロナ禍は日系ネットワーク作りには大きなチャンスではないかと思われます。現在ボリビアにおいてコロナウイルス感染の第一波は収束傾向にございますが、10月18日に予定されている大統領選挙では3密が予想されており、年末に向けての第2波が懸念されています。なおこれから夏に向かう南半球ではコロナウイルスとデング熱、マラリアなどとの合併症、冬に向かう北半球ではインフルエンザのとの合併症が懸念されていますので、日系社会の皆様には引き続きご注意くださいますようお願いいたします。最後に全世界においてコロナ撲滅に従事される医療従事者の方々に敬意を表し、各国の日本日系社会の安全をお祈り申し上げ、結びの言葉とさせていただきます。ありがとうございました。パラグアイの新型コロナウイルス感染拡大と日系社会の実情です。世界的に猛威を振るっている新型コロナウイルス感染拡大は、パラグアイも隣接国と同様にますます深刻の度を増しております。政府はパラグアイで初めて感染が確認された3月中に次の対策例を発表しております。3月12日全国の学校一斉に休校とし、各種イベント集会の自粛令が発表されました。その段階で感染者は5名でした。3月21日外出制限令を公表されました。この段階で感染者は18名、死者1名でした。3月末の感染総数は69名、死者3名であり、この数字から見てもパラグアイは先駆けて対策を講じており、その成果に国民の期待が寄せられ、外出制限を守っていたにもかかわらず感染拡大の勢いはとどまることを知らず、ますます厳しさを増しているのが実情です。8月末の感染者数は17,662名、死者総数324に対し、9月20日間で感染者の1日過去最多の1217人を含めて感染者は15,858人、全体の 47% 強を占めています。死者も一時最多の25名を含めて333人増えて計659人、全体の 50% 強を占めています。さあパラグアイの日系社会の実情です。3月に予定でした日本人会連合会の定期総会も開催することができない、6月25日にオンライン形式で定期総会ができたところです。パラグアイ日本人会連合会は参加10団体で構成されております。現在は視野を広げていろいろな事業に取り組んでおりますが、主要な事業は日本語教育と日系社会福祉事業についてです。
各団体の事情を数字的に確認したところです。数字的には詳しいことは省かせていただきますが、提示のあった数字を見てもいかに経済的ダメージが大きいかを改めて感じさせられたところです。パラグアイ日本人移住84年の歴史で初めての苦境に置かれ立たされております。大ジャングルの厳しい開拓生活には夢と希望がありました。皆さん幾多の困難を乗り越えて現在ある日系社会の基盤を築いた実績があります。汗と涙の努力の積み重ねが今日の土台となっているものです。しかしこんなウイルスから得るものは何もありません。課題が多すぎてどのように立ち直ることができるかが悩むところですが、現時点では一日も早くコロナウイルスが収束することを祈るだけです。皆さんで口を出し合って心を新たにして取り組みたいと思っています。以上です。全世界の日本人の皆様、ご機嫌麗しく存じます。まさに海外日系人世界大会は皆様方と心を一つにできるありがたい機会であります。英国ロンドンから皆様へ連帯の誠をお送りさせていただきます。今はコロナ禍の最中で皆様とお会いできず誠に残念であります。我々英国日本人会は今年の6月から Zoom を使って会員との交流を図っております。高齢者や一人暮らしの会員が多い中、コロナで人との交流が難しくなることで精神的なダメージを受ける会員を心配して、その対策法として Zoom 会議を行ってまいりました。福祉部では常時高齢者の会員へ電話をしてつながりを大事にしております。幸いにして現在コロナで亡くなったという日本人会員はおりません。毎年春秋2回行っている日本人墓地の清掃も、今年の春は人数制限の中で短時間で終わるという結果になりました。さて、例年トラファルガー広場で開催しているジャパン祭りは、今年は何万人も集まるイベントは開催できないものと、多くの死亡者が出ていることも考慮して、祭りではなく日本文化紹介のバーチャルイベントとして9月の26、27日の両日に開催いたしました。日本の芸能、武芸、食の文化等を日本の、その他日本の各地も紹介することができました。英国へ日本の桜を6500本寄贈するというプロジェクトが始まりました。その背景は2016年日本墓地の建立80周年記念式典で麻生副総理のご来臨を賜り、王子の鶴岡大使とご一緒に桜の記念に植樹していただきました。ちょうど英国がブレジットを発表した1ヶ月後でありました。その記念植樹を機に日英友好促進を桜に託そうと心して、全英国へ日本の桜を記念植樹贈呈することとなったわけであります。昨年来今年より全英の160の公園と400に上る学校へ6500本の桜植樹は開始されております。昨年11月にはリージェントパークにおいて英国王室からグロスター卿と長峰大使のご来臨を賜り、盛大な記念植樹式が挙行された次第です。どうか世界の皆様、お互いに祖国の発展を願いつつ、現地で元気に頑張って生きていこうではありませんか。ご清聴ありがとうございます。皆様お久しぶりです。お元気でお過ごしでしょうか。昨年の日系人大会に参加できなかったので、今年の大会を楽しみにしてたんですけれども、中止になって皆様にお目にかかれず残念に思っているところです。コロナ禍についてヨーロッパに住む国際結婚家族の立場からとても困っていることについてお話ししたいと思います。日本では他国と比べて3月のシャットダウン以降、外国からの入国者にはとても厳しい規制が敷かれたままになっていると感じます。と
とにかく検査後の結果が陰性か陽性かにかかわらず、入国後の14日間の待機や公共交通機関の利用禁止が今でも続いているのはあまりにも厳しい対応だと感じます。ドイツのメディアでは、最初はまだなかなかわからなかった新型ウイルスの特徴も少しずつ解明されてきていまして、乗客がマスクをしていれば乗り物内での感染はほとんど報告されていないと言われています。ですからドイツでは検査結果が陰性であれば公共交通機関の利用が可能です。また14日間の待機をさせるという措置も、日本人で日本にいる家族を訪ねたいと思っている人もとても大きな壁になっています。国際便が着く空港の近くに住む人ならば、なんとか自力で実家などに行くことができる人もいるかもしれませんが、そうでない人はどこかのホテルなどで14日間の待機をしなければならないというのは、滞在予定が数週間の場合あまりにも現実的ではありません。知人の日本人で2人目のお子さんを日本で里帰り出産した後に体調が悪いのでドイツになかなか帰ってこられない人がいて、で、ドイツ人の旦那様がその奥さんと子供さんに会いに行きたいと思っても今日本に全く入国できず、でそのご家族は半年以上家族分断の状態になっていたりするという例も聞いています。もう少し離れ離れになっている国際結婚家族への人道的な観点からのコロナ対策を日本政府にぜひお願いしたいと思っています。皆様お元気でお過ごしでしょうか。在蘭邦人相談窓口の藤木です。オランダでは今年の2月29日、最初の新型コロナ菌感染者が発生、3月11日流行を確認、3月16日夜ルッテ首相がテレビ放送とインターネットを通じて国民に向けコロナ伝染病に関するスピーチを行いました。オランダの首相がテレビを通し国民に向け演説を行うのは石油危機以来47年ぶりのことでした。この映像は AT5 放送局が放映した首相スピーチから一夜明けて無人の街となったアムステルダム市街の様子です。映像を見てオランダは欧州でルール遵守トップ第3位の国であることが思い出されましたが、この静寂と秩序は邦人にとって大変な驚きでした。ルッテ首相が命名したインテリジェントロックダウンの会見内容の一部を紹介します。オランダではウイルスを最大限にコントロールし、感染者数のピークを低め、長期間に引き延ばすことで大多数の人を軽症にし、集団免疫を得て医療のキャパシティを維持することを目指すとしています。実地規制は握手やハグの禁止、手洗い消毒の励行、1.5 メートルのソーシャルディスタンス、自宅勤務、人の集まる文化行事、飲食店、宿泊施設、学校などの閉鎖でした。後にこのロックダウンは一旦談話され、9月28日には感染者の増加を見て再び強化されました。在蘭日系社会も透明なルッテ首相の発表内容とルールに従い行動してきました。日本商工会議所では会員企業のコロナ禍に対する対策調査を2度実施しました。日系企業の対策としては駐在員とその家族を日本へ一時退避させた事例が散見されました。日本政府に対しては一時給付金10万円支給を駐在員を含む在蘭邦人が受けられず残念だったという声が寄せられました。写真ビデオは9月アムステルダム市内の顕著な日本ホテルと在蘭邦人相談窓口の事務所の様子です。相談窓口ではロックダウン実施よりメール相談のみを24時間受けてきました。今後も状況を見ながらスカイプ面談、スカイプ電話相談を続けてまいります。コロナ感染拡大で人生が変わった方もたくさんいらっしゃるかと思います。感染は必ずいつかは沈静し、新世界が開かれてくるものです。決して諦めずに忍耐強く自分を支え、互いに助け合いながら乗り切ってまいりましょう。不幸の後には必ず幸福がきます。
日本、世界の皆様の健闘をお祈りしています。Hello to all descendants of Japanese and Japanese around the world. My name is Marie-José Michel, former Honorary Consul of Japan in New Caledonia. Like many, I regret that the 61st convention had to be cancelled due to the health crisis. But it's also our responsibility to accept the facts of the interests of Japan and for the planet too. Our island is COVID-free. Since March, only 26 cases of COVID patients have been identified there, and these are cases imported either by repatriated Caledonians or by foreigners traveling for working there. All the infected people were taken care of at the Medipo, the largest high-tech hospital in the South Pacific region. There were no serious cases, no death, no indigenous case reported. This fact explains that I have not done special actions for our descendants and residents of the Japanese community, but I can tell you what happened in this island of 280,000 inhabitants. The government of New Caledonia has managed this crisis very well with appropriate measures. 1 month of confinement for the populations, barrier gesture, limited outings, teleworking, 14 days of confinement in hotels for the special travelers and repatriated persons. All economical activity has been stopped. Kanak customary senators requested from the onset of the pandemic the closure of Loyalty Islands, airports, and the stopping of cruise ship visits. This was immediately followed by the government, which proceeded in parallel with the closure of the international airport and maritime borders. As the people can't travel before a long time, they take the opportunity to spend their money in the country. Regarding the tourism sector, hotels, lodges, and restaurants are busy on weekends and during the holidays with the local customers. But apart from these periods, tourist establishments are empty because there are no tourists on weekdays, especially not Japanese tourists. And of course, Japanese residents, mostly targeting for Japanese tourists, are heavily impacted by this health crisis. Many of them are on short-time work, some has no salary, but they have to face incompressible expenses. I remain at their disposal to bring them administrative help and assistance. Japan has closed its borders from March 2020 and until further notice, and New Caledonia until 27th of March 2021. Actually, flights are very limited, and as New Caledonia is a French overseas collectivity, we have major postal delivery problems because we are at the opposite extremity of the world compared to France. Non-priority packages pile up and arrive by ship. For all pupils and students in New Caledonia, educational programs were disturbed. The same goes for students of the Japanese school, whose major Undokai sports events, for example, has been cancelled for this year. New Caledonia is COVID-19 free, so we all enjoy to live on this charming island. Thank you to the members of the committee for their good relations with the members all over the world. Please take care of you all, and I wish that we could meet again in October 2021. With my warm regards. Bye-bye.
皆さんこんにちは。私はフィリピンに基人会連合会会長のマリア・リエネス山内でございます。どうぞよろしくお願いいたします。I hope that all the members of the Nikkei community around the world are safe and healthy during these unprecedented times, whereby all of us are faced with so many challenges and difficulties brought about by the coronavirus. At this point, allow me to congratulate the organizers of the 61st Convention of the Nikkei and Japanese Abroad. I understand that for this year, due to the pandemic, we are forced to conduct our activities online. I would like to commend everyone who exerted so much efforts in order to organize our activities despite our current situation. Thank you very much. I am proud to share to all of you that during this time of health crisis, the Filipino community was given several opportunities to contribute to our community. One, we had our mask making project, whereby we were able to produce hundreds of masks that we distributed to the frontliners, most especially the doctors and nurses. In addition to that, our school building here at Nikkei Jinkai was also utilized as one of the shelters of the doctors and nurses who are doing their work treating the COVID-19 patients in the neighboring hospital. This year is indeed very difficult for all of us in different aspects. For most of our concern in the Nikkei community here in our country is the difficulty to travel. For some of us who would like to go back to Japan, it seems that we are prevented to enter Japan at this time, especially if we do not hold the Japanese passport or we haven't renewed our residence visa yet. So for some of us who are holding only tourist visas in order to enter Japan, it might be very difficult to enter Japan during this year. I just hope that the rest of the Nikkei community will be able to step foot in Japan anytime soon when all the restrictions will be lifted or will be relaxed. I would like to encourage all my fellow Nikkei around the world to continue to keep safe and healthy so that we will be able to meet again next year. Minasan ganbarimashou. Let us survive this pandemic together. Thank you very much. Olá, meu nome é Roberto Shinjimogi, sou brasileiro, Nisei. Estou aqui no Japão há mais ou menos 30 anos, sou empresário na área de construção civil. Também sou presidente da Nipal Sabja, que é o serviço de assistência aos brasileiros no Japão. Também faço parte do conselho do Kaigai Nikkei Jin Kyokai, que é a entidade que todos os anos promove o Kaigai Nikkei Jin Taikai, que infelizmente esse ano, devido à pandemia do coronavírus, foi cancelado. Muita coisa tem mudado no mundo por causa dessa pandemia. As Olimpíadas foram canceladas, foram adiadas para o ano que vem, e muitas mudanças de hábito, de valores, têm ocorrido no mundo. Ao meu ver, o Japão é um país que tem lidado de uma forma muito sóbria com essa questão, mantendo os níveis de contágio muito baixos, se compararmos com países como Estados Unidos, mesmo Brasil e países europeus. E aí fica a pergunta, como é que o Japão tem conseguido manter esses índices? E a resposta, eu creio que está na educação, no senso comum, na cultura do povo japonês. O governo também teve um papel muito importante nesse processo. O governo do Shinzo Abe, que durou 8 anos, que terminou com a saída dele, com a abdicação dele alguns dias, foi um governo muito sóbrio e muito sério. Foi um governo que foi muito positivo nas relações exteriores
e deu muito valor para os estrangeiros que estão aqui no Japão. O governo ele está tentando resolver várias mudanças que estão acontecendo no mundo e principalmente no seu país. O Japão é um país que está envelhecendo muito rápido. Nesse ínterim, o Japão tem investido muito forte nos Nikkei do Japão. E você faz parte desse processo. E uma prova disso é justamente esse vídeo que eu faço para vocês. O Japão, assim como Israel, depois da Segunda Guerra Mundial, chamou o seu povo que estava espalhado pelo mundo para o seu novo país. O Japão, de uma maneira consciente ou inconsciente, está fazendo a mesma coisa. O Japão está tentando trazer o seu povo de volta para o país. Ele está investindo muito forte nesse processo e você faz parte desse processo. O Japão tem muita coisa a oferecer ao mundo, tem muita coisa a ensinar ao mundo. A prova disso é a forma como ele tem lidado com esse coronavírus. Então, percebam a importância que você está tendo para o país, para o Japão nesse momento. O Japão está oferecendo uma chance para você, abrindo as portas, estendendo a mão para você, para que você volte, entre aspas, ao país. Não fisicamente, né? Mas ele quer ligar o Japão de alguma maneira com os Nikkeis que estão fora do país. Então você faz parte desse processo. Eu espero que vocês consigam identificar essa oportunidade. E aproveitem a oportunidade que o país tem oferecido, está oferecendo para vocês. Então, pensem bem a respeito.海外日系人協会では、11月1日に海外日系人大会60回の歩み、昭和から平成、そして令和へを発行します。2019年に行われた節目となる海外日系人大会60回を機に、海外日系人大会の初回以来の流れを振り返り、海外日系人協会の歴史をまとめ、新たな展開の方向を考えるとともに、次の世代に記録を引き継ぐため記念誌を作成いたしました。本書は過去の大会を振り返ることで、戦後日系社会の抱えた課題と取り組みの変化が分かる貴重な資料となっております。内容は、第1回大会である1957年の海外日系人親睦大会の開催経緯、全60回大会の歩みと成果の振り返り、また要望書と宣言の内容から読み解く日系社会と日系人の姿、海外日系人協会の設立から現在の姿、海外日系新聞放送協会の支援協力、海外日系人の皆様からの寄稿、また資料編として海外日系人大会と協会の年表や大会宣言要望書の全文掲載など、およそ400ページに及ぶ充実した内容となっております。世界各国と日本国内の日系人団体や関係機関には無料で郵送いたします。他ご希望の方は定価2000円でお買い求めいただけます。購入ご希望の方は海外日系人協会までお電話いただくか、11月中に当協会ホームページ出版物のご案内を通じてご注文いただけるように準備しております。また、全部のページを無料でご覧いただけるよう、協会のホームページに掲載する予定です。この海外日系人大会60回の歩みが、日系人の一層の活躍につながることを願っております。Buenas tardes, buenas noches, hello, 皆さんこんにちは。こんにちこんにちは。は。2020年に予定してました、海外日系人大会は、新型コロナウイルスが、世界中に広がってパンデミックになりましたので、残念ながら中止となりました。で、その日系人大会に代わるオンラインフォーラム、タイトルはですね、コロナなんだっけ、コロナ時代を乗り越える世界の日系人、そういうタイトルで、このビデオを収録してお届けしています。この第2部では、世界と日本の日系人の活動について話し合います。
私は海外日系人協会常務理事の中井義則です。この第2部の司会を務めます。今私たちは川崎にありますスタジオに集まっております。ご覧になれますでしょうか。アクリル板でですね、お互いを仕切っておりまして、マスクを外しても感染対策は十分とってお届けいたします。さて、第1部では各国の日系人団体の代表の方々から現地からの報告とメッセージを聞きました。で、第2部のこのパート1ではその現地報告を聞いて、今後にどうつなげていいか、どうつなげていけばいいかを考えたいと思います。このビデオを収録しています。今日は2020年の10月18日の時点ですが、世界の新型コロナウイルスの感染者は3900万人を超えています。そして110万人もの方々が亡くなりました。第1部では世界15カ国の17人の日系人、日系社会の代表の方から報告を聞きました。コロナがパンデミックとなって世界に広がり、各国、各皆さんの社会の間で深刻な事態になっているということが明らかになったと思います。各地の日系人団体、日系人の組織も施設を閉鎖、建物を閉鎖したり、活動やイベントの中止に追い込まれたところもあるようです。収入も減少し、かつてない危機にあります。メキシコの中村さんは戦後最大のピンチだとおっしゃってました。それからパラグアイの菊池さんは移住84年の歴史で初めての苦境に置かれていると話されていました。それでも皆さんさまざまな形で活動の再開に向けて今努力をされているようです。それでまず海外日系人協会理事長の田中和之さんにお伺いします。田中さん、こういう皆さん各国の声をどういうふうにお聞きになりましたでしょうか。そうですね、私はまずね、お忙しいところ、これだけ多くの方がね、いろんな現地のね、事情をね、我々に伝えていただいたことにまず大変ありがたいと思っておりますので、感謝したいと思っております。それからですね、皆さんから受けた報告を聞いておりましてね、共通している点がですね、3点ほどあるなっていう感じがいたしました。一つはね、コロナのこの、パンデミックで、居住国、皆さんが住んでいらっしゃる国も、それから日系社会もですね、いずれも経済的なダメージを受けたと、こういうことが一つですね。それからもう一つは、日系団体はですね、まずどのように彼らの本来の事業、あるいは行事をですね、やっていくかということで大変ご苦労された。それから2番目にですね、どのようにして自分たちの収入源をですね、確保するかという、この2つにね、大変お困りになったと思うんですね。それで2つ目のその事業行事の実施ということについてはですね、もうこれはもう全てのところでですね、オンライン化っていうところに進まれたと、こういうのがね、私のまず受けた印象です。これは日本でもどこでも大体同じだと思うんですけどもね。それからね、皆さんのお話を聞いててちょっと気づいた点を少し話させていただきますとですね、第1点はですね、オンライン化をすることによって日系社会、それから日系団体の間の連携がね、よりその簡単になったし、しかも多分ですね、安上がりになったんじゃないかと、こういう具合に思いますね。それから2つ目がですね、いくつかの国ではですね、日系団体のことだけではなくって、国としてのコロナとの戦いにですね、日系人が参加されたというところがいくつかございましたね。例えば日系人の医師や看護師がコロナ対策の最前線で活躍されておられるところがあったということ、これはブラジルなんかまさにそうですね、キューバなんかでもそうですね。
それからメキシコではそういうような方たちの中でお一人お医者さんが亡くなっていらっしゃるという、これは残念なニュースなんですが、そういう方があった。さらにはその医師や看護師にですね、日系社会が作ったマスクを贈呈したというようなところ、それから日系社会が持っている建物、例えば学校の施設なんかでですね、居住国のコロナのために一生懸命やってらっしゃるお医者さんや看護師さんのシェルターっていうか、まあ休憩所っていうかね、そういうところとしてその建物が使われたという、こういう形で皆さん日系社会だけではなくて、その国のコロナ対策のためにですね努力されたというところが一つあるということ、うん、それからね中南米と違ってヨーロッパだとか北米っていうところで、からの報告を聞いていて、一つ面白いっていうか、これは大変だなと思ったのはですね、こういった先進国の地域にはね、意外とその一人暮らしだとかね、高齢者が多いというのが多いというのはね、皆さんのお話で、そしてそのためにですね、食べ物と、それから、まあ一人暮らしでちょっと寂しくなるということでね、まず弁当サービスっていうのと、はいはい、それからねもう一つはお元気ですかっていう電話ね、安否確認電話っていうのをねこれをね皆さんやってらっしゃったのは、これはねなかなか根気のいる話だと思いましたね、うんうんうん、それからもう一つはですね、これはドイツの方だったと思うんですけれども、うん、日本に行こうと思っても、この方は国際結婚をされている女性の方なんですが、日本の女性の方なんですが、日本にその現時点においてですね、まだ例えば日本人が日本に帰ってきた時にですね、こうPCR の検査をやって、それが陰性であってもね、その帰る自分 の, その田舎に帰る時にですね、公共機関の輸送機関を使っちゃいけませんという話とかね、それから2週間とにかくあんたこう隔離してくださいというやつはですね、まあ2週間の方はまだとして、少なくとも着いた瞬間にですね、遠方までその公共輸送機関を使わなきゃいかんっていうのはね、これは大変しんどいことであると、うん、で、ドイツなんかではね、もう空気感染はもうほとんどありませんと、マスクをしておれば大丈夫ですということで、これはなしにしましたと、こういうことでですね、日本のやつはちょっと厳しすぎんじゃないかということをおっしゃってるようなところがですね、ちょっとやっぱり私はそんなもんかなと思って、まあ日本の電車、満員電車のことを考えるとね、そこはうんっていうところも一部ありますけれども、まあいろいろな声があるんだなっていうのがね、気づきの点であります。以上です。はい、そうですね、コロナという想像もしない事態がこんなに世界中で起こって広がって、そして結局それに皆さんそれぞれの場所地域で、一生、まあ、懸命にこう対応している、そういったことが今世界中で起こっているという気がします。さて、アルベルト・マトトさん、はい、イデアネットワーク代表で、アルゼンチンの日系二世、そうですね、ね、で、ご出身のアルゼンチンのですね、はい、コギソさんですか、はい、モニカさん、アルゼンチンが今世界で最も長いロックダウンが続いたし、ね、過去最大の、まあ、厳しい経済になっているとおっしゃってましたけども、やっぱ心配ですね。そうですね、まあ、アルゼンチンの場合はその長いロックダウンの中で緩和した時もあるんですけれども、緩和するためにやっぱりその感染者が増えてくる、またこれはまあアルゼンチンだけではなく中南米全体で言えることなんですが、その特に貧困層の人たち、それから、まあ、インフォーマル部門の、まあ、経済に入っている人たち、まあ、これは分かりやすく言えば、どこにも登録されていないけれどもいろんな活動をしている人たちで、その人たちっていうのはやっぱりその政府の援助もあんまり受けられないし、そして何かの事業をやらないと、まあ、何か仕事をしないと収入を得られないわけですね。そうするとやはりいくら規制をかけても違反者がすごく多いわけなんですよ。
でさっき、田中理事長が言ってたように、日系の人たちでもその病院とかいろんな施設にいる人たちが被害に遭ったり、また残念ながら亡くなった人っていうのもいますけれども、実はその日系の人っていうのはその司法にも随分仕事されてる人がいるわけですよ。裁判所とか検事とか。でこの違反かつ違反が起きるとですね、車は差し押さえられる、その人は拘束される、そして罰金取られるんですけど、全部これ検察庁で手続きをするんですよ。これが10万人単位、20万人単位で増えたわけですよ。これはブエノスアイレス郊外で。たまったもんじゃないですよね。でおまけにその、ちゃんとマスクしなさいよとか、ちゃんとこれをしなさいよっていうことを聞くような人たちじゃないもんですから、その人たちのリスクも非常に高くなったっていうことを聞いておりますし、あとはやっぱりアルゼンチンもそうですけれども、どの国も少しずつでも経済活動、もちろんその必需品 の, その生産と物流は維持されてるんですけれども、その移動ができない分ですね、その州ごとまたは県ごとのその移動もできないということで、非常にやっぱり全体的に経済活動、それから文化活動、あともちろん教育の現場ですよね、学校、一部の学校はこのその緩和されたところもあったけれども、またこう規制強化して、やはりこれはちょっとヨーロッパのいろいろな措置とも連動してますので、厳しい状況がもう少し続くのではないかなと思いますね。さて、JICA 中南米部長の吉田聡さんにもお越しいただきました。JICA も各国の日系人へのいろんな支援、協力を行っているそうですが、どんなことが今行っていますか。はい、JICA の吉田です。この、表を見ていただきたいんですけれども、まずですね、この未曾有のですね、コロナ禍ということでですね、いろんな日系社会の方々から、先ほどもビデオメッセージもありましたし、私ども JICA 宛てに、あるいは私個人宛てにですね、非常に電気代が払えないだとか、あるいはクビになったと、そういう、非常に厳しいご連絡をいただいています。そこで私ども JICA とすればですね、いろんなことをまずやる前にですね、このレターを発出いたしました。各ですね、中南米の日系社会に対して、日系団体の方々に対してですね、私ども JICA はですね、日系社会の皆さんと寄り添いますと、いついかなる時でも寄り添いますと、連携しますというようなレターをですね、各事務所長名とあと私の名前でですね、出しております。で加えてですね、どんな些細な事柄でもですね、皆様の日々の活動や日常を支えるための声をですね、私たちに伝えてくださいということでですね、まず聞くということをしました。でこれをもとにですね、まずやはり緊急的にやらなきゃいけないというのがですね、特に、日系のですね、医療機関あるいは福祉機関の皆様がですね、直接ですね、コロナ対応されているということで、もうこれは緊急的に、マスクをはじめですね、いろんな医療資機材というののですね、支援を、緊急的に、行った次第です。もちろんですね、これは一時的な緊急的なところでですね、この後ですけれども、これはいろんな形でですね、外務省さん含めてですね、いろんなところと相談しながらですね、我々がどうやって寄り添っていけるかということについてですね、引き続き今検討している状況にあります。以上です。先ほど田中さんもおっしゃってましたけれども、日本もそうですけども、世界中でこのコロナの時にオンラインを使って、いろんな形で、仕事や交流を再開しようとしてますね。で第一部 の各国の報告の中で私印象に残っているのはブラジルの石川さんが日本文化の紹介やセミナー会議をオンラインで行って、ライブや録画で配信しましたと。で若い世代、やっぱり若い世代が鍵を握るんですね。そうですね。若い世代のデジタル技術で日系社会に連帯のメッセージを送ることができました、とおっしゃってました。やっぱり実際に集まれないときに顔を合わせることが難しいときにオンライン、インターネットでこう人々がつながっていくという新しい形が今試されているのだと思います。松本さん、こういうオンラインについてどう思われますか。オンラインはやはりそのおっしゃる通り
今まであまりつながってなかった人たちも今回はもうその必要性に迫られて、やっぱりこうコンタクト交流しなければならない。僕もボリビア、ブエノスアイレス、それからこの間はサンパウロの文教の大きなイベント、フォーラム・インテグラシオン・文教とかっていってですね、そのサンパウロだけじゃなく地方の文教も集まってですね、3時間のイベントにお付き合いさせてもらいましたけれども、やっぱりですね、見てたら各地方いろんなことやっておられるわけですよ。でやっぱり例えばですね、日本に今までその研修生、特に JICA の研修生として来られた方々なんかは、例えば和食とか和菓子の研修を受けた人たちはオンラインでそれを分かりやすく伝えたりするわけですよ、イベントの中でですね。そうするとそういうのはもちろん日系人だけじゃなくいろんな人が見てくれるわけですよ。でやっぱりちょっとした大きいイベントになると何万っていう人たちがつながっちゃうんですね。だからすごいことなんですけれども、やっぱりこの辺に一つ気をつけなきゃいけないのは、一部例えばパラグアイの地方とかボリビアの地方でもつながりにくいんですね、回線が。日本は今や 4G から 5G になってくると、でもああいう国では 3G なんですよ。だから映像が重いと、もちろんもう切れちゃう、遮断されちゃうか、なかなかつながらないと。だから僕たちがいろいろな僕も個人的にいろいろなシンポジウムとかちょっとしたパレストラ、ワークショップ的なものにですね参加させてもらってますけれども、できるだけだからもう音声だけにして後から映像を付け加えてもらったり、またはパワーポの資料を届けてもらうと、そういうふうにしないとですね、オンラインといってもこれはアルゼンチンでさえブエノスアイレス郊外で学校の授業をオンラインでやってますけど、やっぱりうまくいかないのはその切れちゃうからなんですね。だから日系社会の中もそのやっぱりその一つの社会の中にあるので、そういうものを気づきながらいろいろ工夫してやっていかないと難しい部分はまだあるんですが、でも随分慣れてきたみたいですね。はい、我々より慣れてると思いますよね。非常にこう、それしかないからですね、ロックダウンされてるので、それしかいわゆるその交流の手段がないので、これまでお付き合いがなかった団体同士のお付き合いができるようになったとかっていうのは確かにあります。吉田さん、やっぱり JICA もこういうオンラインではいろんなことをやってらっしゃるんですか？そうですね、JICA はですね、基本的には国際協力という文脈の中では、人と人が面と向かっていろんな技術を伝え合うと学ぶというのは基本ですけれども、人のこの移動がですね、遮断された中でですね、やはりオンラインというのはどうしても有効な手段だということで、中南米の場合ですね、あるいは他のところも含めて時差があるのが、ちょっと、ね、難しいところですけども、ただどうでしょう、私どもの、理事長の北岡がですね、直接日系社会の医療機関の代表者の方とですね、オンラインで直接意見交換をしたりですとか、あるいはまさに私ども各国事務所がありますので、各国事務所がですね、日系社会の皆さんと意見交換をオンラインでやるということはよくやってますし、最近で言うとですね、やはり活躍されている日系の方々をですね、やはり日本の方にも知っていただきたいということで、例えばですけども、ボリビアの保健省の事務次官の方というのは日系の方ですけれども、この方はお父様がですね、鹿児島県出身ということで、鹿児島のですね、新聞に載せてですね、取材をしていただいて、知っていただくと、日系人の活躍、こういうコロナ禍でですね、その一国の先頭に立ってやっていただいている方々をですね、どんどん脚光を浴びていただいてというようなこともやったりしています。加えてですね、こちらの方を見ていただければと思うんですけれども、通常いろんな形で我々研修をやっています。中学生、高校生、大学生、大学院生、そして一般の社会人に対してやっていますけれども、オンラインでですね、研修をするということになってですね、これ例えば中学生のコースですけれども、通常は日本語のコースだけでですね、1ヶ月程度日本に来ていただいてということをやるわけですけれども、今回ですね、日本語がそれほどですね、できない方もですね、スペイン語コース、ポルトガル語コースというのをですね、新しく新設いたしました。あるいは高校生、大学生の招聘プログラムは英語通訳をつけてということで、これからまさに準備しているところではあります。でこちらの方で言うとですね、いろんな形でですね、その中学生がですね、新しくプログラムを作りまして、日本再発見ですとか、あるいは未来の日系コミュニティをデザインしようということでですね、
オンラインで、まあ、飽きない形でですね、楽しんで学べるようなコースを作ったりしているところです。もう一つはこちらは日経社会リーダー育成事業、これは大学院生に対するですね、修士課程、博士課程の奨学金のプログラムですけれども、人数をですね、毎年まあ決まっている人数なんですけれども、まあ、先ほどの中学生とかも含めてですね、オンラインをすることによって、航空賃とか宿泊費のですね、経費が若干浮くものですから、私どもとすればそれをですね、もうちょっとこういった事業参加者に対しての支援を厚くしよう、人数を多くしようということでですね、中学生のコース人数を増やしたり、あるいはこの日経社会リーダーというですね、大学院生への奨学金の事業ですね、追加募集をして多くの方々に自治体や NPO の皆さんと協力してですね、周知をして、特にまあ具体的にはこちらに来れないのでですね、日本にいらっしゃる日系の方々に対象にですね、募集をかけて追加募集ということでですね、学んでいただくということをやったりしています。加えてですね、この、もう一つ新しい試みでやっているのはですね、オンライン研修の実施です。通常その日本にいらっしゃるですね、このプログラムで参加されている大学院生の方々集まって意見交換をするんですが、これだけまあちょっと集まることができないということでオンラインに切り替えたんですけれども、切り替えた時にですね、時間の問題ありますけれども、現地のブラジル、ボリビア、メキシコ、ペルーからもですね、これからまあ日本に行くとか、あるいはもう帰ってきた人たちも含めてですね、一緒になって参加すると。そしてこういう場にですね、まあ、まさに何をやるかというとですね、日本人の留学生が日本の伝統や文化を引き継ぎ、世界へ向けて発信している講師の取り組みを学び、リーダー像を考える、日系人とは、日本とは、それぞれのブラジル、ボリビア、パラグアイ、それぞれの国とは、そこで生きるというのはどういうことかということについてですね、考えを深めるときにですね、例えば、日本でいうと和太鼓でですね、世界に発信されている真鍋さんですとか、あるいは英語の落語ということでですね、発信していただいている立川篠春さんといったですね、新進気鋭の方々がですね、こういった事業に参加をしていただいています。で、それでそういった方々とですね、日本とは、あるいはそれぞれの国とはどうあるべきかということについてですね、議論を深めると、こういったこともですね、今新しい取り組みでやっているところです。はい、いろんな試みが、まあ、コロナによってというか、コロナにもかかわらずいろんな新しい試みが続いて広がっているということかと思います。先ほどの第一部の各国の報告の中で、ボリビアのアニヤさんでしたかね、うんうん、災い転じて福となす、でオンラインを日系のネットワーク作りのチャンスに生かしたいというようなことをおっしゃってました。そうですね、災い転じて福となすというのは、ね、すごくいい言葉で、今の JICA の、日系人リーダーの育成の対象の人数がむしろ増えたと、ね、そうですね、増やしました。そういうこともある意味では、まあ、災い転じて福となすという精神かもしれません。うん、そうですね。でそのオンラインということについて言いますと、やっぱりまあ、こういう 今やってること自体もこのオンラインで世界に向けてまあ発信しているわけですけども、田中さん、海外日系人協会もオンラインでいろんな形で取り組みっていうのは、そうですね、まず、まあ、我々の3月以来はですね、我々の協会の会員っていうのはほとんどみんなオンラインの会員になっておりますね。それから今日やっております、先ほどちょっとおっしゃいましたけど、今日のこの会合もねオンラインでやってるということですね。それから先ほど吉田さんがね、JICA の吉田さんがおっしゃったいろんな研修プログラムですね、私どもはJICA の研修プログラムを委託されているケースが非常に多いんですけども、そういった研修で、外国から今までは人が来て、そして東京でいろんな研修をすると、こういうことをやっておったわけですが、来れないもんですから今はオンラインでやろうということで JICA といろいろ相談して、うん、プログラムを今作っているところですね。それからね、もう一つはね、
私自身いろんなところからこれまで何とかの大会何十周年ですかというのがあって、それでなんかこう一言を書いてくださいっていうのがあったんですが、最近はもうほとんど動画で送ってください、まあ、オンラインっていうかね、そういう形になってるもんですから、なんとなくちょっと忙しくなってきたというところもあります。はい、そうですね。だいぶカメラとかマイクに話すのが慣れてきたんじゃないですか。随分見かけましたよ。いいですか。ところで、ただやっぱりこのオンラインの難しいっていうのは、僕も大学で学生向けに前期いろいろやらせてもらって、今も少しはやってるんですけど、とにかくコンパクトにしなきゃいけないっていうね、ものがあって、あと、その見てる人たちのことを今まで以上にこう考えて、その課題とか内容をこう、吟味していかないとやっぱり飽きちゃうんですよね。そして例えば20分30分の時間をどうやってその集中を、ね、維持さすかっていうのは、これは至難の業であって、これは日本であろうがどこだね、南米であろうが同じであってですね、むしろ発信する方の負担はちょっと大きくなったのかなと思いますよね。でもまあこれが一つの新しいニューノーマルな、ね、新しい一つの現実ですから、はい。ジャイカの方で言うとですね、ちょっと画面見ていただければと思いますけども、はい、協力隊、事業もですね、全ての隊員が全世界から今日本に戻ってきて、なかなか活動ができないということなんですけど、まさにオンラインを使ってですね、例えば例の1がありますけども、八の市とブラジルをつないでですね、日本語で交流するですとか、あるいはこれはもう本当中南米とか日系というよりはですね、来日ができないベトナム人にですね、ブラジルから戻ってきている日系協力隊の方々が日本語を教えたり、あるいは今度は剣道ですね、剣道の知識をポルトガル語で動画発信をどんどんやっていくと。でそれはまさに動画で発信しているのでですね、これはまあ逆に言うと時差も関係なくですね、後からも見れるということでですね、多くの方々がこのそのボランティアのですね、隊員の知識経験をですね、吸収できるという意味ではですね、まあ広がりが、知識の普及という意味では非常にまあ大きなやり方としたら成果があったのかなというふうに思います。はい、それでもう一つ最後にこのトピックもちょっと考えてみたいと思うんですけれども、こういう大きな危機になった時に誰しもが自分が何者か、どこから来たのかということを考えると思うんですけども、特に日系人の場合やっぱり自分のアイデンティティとかですね、そういう歴史、そういったものを思い起こす声が先ほどの第一部の報告でもたくさんあったのがとても印象に残りました。ロサンゼルスの平林さんが第二次大戦の時の日系人2世部隊の、勇気を思い起こすとおっしゃいましたし、カナダのフォスターさんは祖先というか、先祖 その忍耐力に、鼓舞されている、今鼓舞されているんだ、インスパイアされているんだというふうなことを話していらっしゃいました。こういった日系人としてのアイデンティティあるいはレガシー、といったものがですね、こういうコロナの危機を乗り越えるときに、やっぱり支えというか、になっているんでしょうか。ちょっとその辺のことについて、吉田さんからちょっと何か、はい、私はですね、この、150年を超える、日本人移民の歴史に鑑みてですね、非常に厳しい状況にあるわけですけれども、150年前あるいは100年前、多くの一世の方々がですね、大海の荒波を越えてですね、いろんなところに行かれました。そしてそれぞれの国でですね、艱難辛苦を耐え、それぞれの国で信頼を勝ち得てきたわけですね。それがまさにレガシーそのものなんですけども、こういったことをですね、改めて見つめる機会に我々はこれをするべきなんじゃないかなと思います。折しも、18年の海外ハワイで行われた海外日系人大会では、資料館ネットワークということが一つのテーマでございました。いろんな形で、昔を振り返りながらですね、そのものを大切にするということだけではなくて、そのものを通じてですね、
先人の方々がどういう考えでどういう生き方をされていったのか、そしてそれぞれ各国ごとにですね、日本とつながると、あるいは日本もですね、いろんな各国でつながるということ、そしてそのことがですね、一世の方々、二世の方々、先人の方々がやられていた、そして今まさに日系の方々がですね、尽力されている信頼関係をですね、ということに結びつくんだろうと思うんですね。日本人とは何か、日系人とは何か、日本とそれぞれの国との関係は何かということをですね、考えることが一番大切かなと思います。例えばですね、ご承知の通り、この前ですね、2月にちょうどコロナが、深刻になり始めた頃、メキシコの、当時日本もですね、非常にマスクが非常に不足していたというところでですね、メキシコにいらっしゃるメキシコの日系研修帰国研修員同窓会の川辺会長がですね、ご友人のロベルトさん、そしてネットワークを生かしてパラグアイのですね、西島さんと一緒になってマスクを私どもに供与していただきました。航空賃とかはですね、輸送分については全日空が協力していただいてですね、それを JICA が受け取って、JICA が日本国内にですね、いらっしゃる研修生の方々に配布をいたしました。帯広ですとか札幌だとか沖縄の方々にも配ったんですけども、加えてそこで名古屋市ですね、名古屋市とメキシコというのはご承知の通り姉妹都市協定を結んでいるわけですけども、名古屋市は最近起こったメキシコのですね、震災の時に非常に強力に支援をしていただきました。その関係もあってですね、名古屋市としてはですね、メキシコからいただいたこのマスク、非常に感謝していただいたわけですね。こういった関係をつないでいく、このことをですね、私考えればですね、日系の皆さん中心になって戦争後にですね、脱脂粉乳だとか医療品を寄贈していただいたララ物資のことを思い出すわけですね。そしてララ物資を送っていただいた方々に感謝するということで、1957年5月に海外日系人大会親睦大会、すなわち第1回海外日系人大会開かれたわけですけども、ずっと面々とですね、こういった信頼関係をつないでいく、遠くにいてもですね、どうしてんだろうと、大丈夫かなと、気にかけられる、そして気にする、こういった思いやりといえば思いやりなんでしょうけど、ネットワークといえばネットワークなんでしょうけども、そういったことをですね、つなぐ JICA でありたいと思いますし、いろんな人がですね、こう気にかけながら、じゃあ具体的にはどうするかといったときにですね、私どもの組織とすればですね、お手伝いをしていきたいなと思っています。はい、じゃあ松本さん。いや、付け加えることはあまりないですけれども、はい、僕はいつも言うのは、そのこういう時だからこそ、それに中南米諸国であまり、その外出もできないということで、可能な限り自分たちのおじいさんやひいおじいさんたちの記録とか写真を見るいい時期じゃないかと、多分日本語の手紙とかなんかは読めない人たちが多いかもしれないけれども、そういう古いものをちょっと探してみなさいと、そういうのを僕は Facebook で随分こう出してですね、自分探しっていうか、自分たちのおじいちゃんのことをもう一度考えてみてはどうかっていうのはちょっとこう呼びかけてですね、そうすると案外いろんなものも見つかってくるんですよね。で、今までそんなことあんまり自分の親戚とかなんかに聞いたこともなかったけれども、聞いてみたら、いや、これとこれとがつながってて、この時代にはこういうことがあったよと。だから、いい機会でもあるので、普通の時期だとそんなことをなかなか言っても聞いてくれないわけですが、自分探し、そして自分のアイデンティティを少しでもこう形にするいい機会なのではないかと思っております。なるほどね。そう、やっぱり自分のアイデンティティとかそういうことを一生懸命探す時期にあるのかもしれません。はい。田中さん、この日系人で、はい、アイデンティティ、私はね、最初はね、なんて言いますか、
頑張れとか忍耐だとかっていうことでね、コロナ問題がね解決するというのは常識的に考えるとあまり考えられないことだという感じがしたんですが、ただねよくよく考えてみると、今皆さんもちょっとおっしゃったんですが、我々にいろんなことをこう報告していただいた方たちはね、多分その時にさあ何を報告しようかっていうような時にね、やはり先祖も おじいさんおばあさんね、おじいちゃんおばあちゃんの時代、あるいはもっと先の方々大変苦労されたはずだと、その時にね一体どういう具合に考えられたんだろうなということをね思い出しながら、今の自分を当時のその日本人の先達って言いますかね、そういう方たちの苦労にこう重ね合わせられたというところがねあるんじゃないかっていう感じが、ちょっとこう考えてみるとそういうことではないかなっていう感じがしましたね。そういう意味でね、今回はコロナがですね、問題が日系社会のもう一つの問題として、若い方 の、 日系アイデンティティというものが希薄化してきてるっていうのがありますけども、このコロナ問題がですね、大きかとして、一つは日系人 の、 アイデンティティが、こう回復するというか、強化されるというかね、そういう方向に行っていただくといいなと、こういうのが一つあります。それからね、もう一つはね、先ほども話はもう出たんですけれども、このコロナのことでそのオンラインになりましたね。そして、日本のとの連携、あるいは世界の日系社会間、あるいは日系人の間の連携っていうのはね、より簡単になって、これからどんどん、やられそうな感じになってくると、そうするとね、これは我々がねこの過去の数回の海外日系人大会でずっと言い続けてきた日系人と日本との関係はどうあるべきかというテーマですね。で多くはいやもう支援だとか、あるいはなんとなくこう上から下への協力だとかっていうようなそういう目線ではなくてね、イコールフッティングのその連携をねやらないといかんのですと、こういうことで連携連携っていう言葉で叫んできたんですが、まさにその時期が来てるなっていう感じですね。それからね、最後のポイントはですね、これサンパウロ の石川さんがおっしゃってたことなんですが、オンラインのこの話についてはね、やはり若い人が、青年層がかなり活躍してきてるところはね、これはもうすぐ適用できたと、そうじゃないところはね、同じブラジルでもなかなか適用ができなかったと、こういうことなんでですね、この機会にアイデンティティアイデンティティを強めていただくとともにですね、各日系団体はねやっぱり若い方が中心になって進めていただかないとですね、今後はなかなか難しいよと、こういうような一つの示唆にもなるんじゃないかっていう感じがいたします。危機感を自分は言ってね、こう示してましたね。はい、はい、パート1ではコロナとその世界の日系人ということについて話し合ってきました。こういう難しい時代でありますけれども、オンラインを使って新たな協力や連携の道が探られていますし、また日系人という自分のアイデンティティあるいはレガシー、そういったものを再発見するということになって、それが世界へのネットワーク作りにもつながっているようです。コロナという大きな予想もしなかった災厄というんでしょうかね、危機を乗り越えて、日系という、世界ではもう珍しいって言っちゃいけないな、どういうか世界に広がるですね、コミュニティ、仲間もまた次の段階にステップアップすることになればいいなと思います。それではこのパート1はこの辺で終わりだと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。では引き続きパート2もご覧ください。はい、
皆さんこんにちは。こんにちは。新型コロナウイルス感染症が世界に広がって、その影響で、2020年の海外日系人大会も中止となりました。それに代わるオンラインフォーラムということで、この第2部をお届けしたいと思います。この第2部ではコロナの時代を乗り越える日系人の活動について話し合っていますが、先ほどのパート1では各国の日系人の代表の方からの報告を受けて今後の課題といったものを考えました。でこのパート2ではコロナと日本にいる日本に住んでいらっしゃる日系人のコミュニティについて話し合っていきます。さて日本では30万人を超える日系人の方が、働いて暮らしている、30万人という数字はブラジル、アメリカに次いで3番目に大きい人口なんですね。意外に知られてないと思います。みんな気づいてないですよ。みんな気づいてない。気づいてない。気づかないのみんな。で、こういう世界で、3番目に大きい日系人人口というのは実は日本にあるということなんですけども、まずブラジルで日系三世のシルビア・キチさん、これは、僕ブラジル語の発音がよくできないんですが、ヘコード TV というか、はい、ヘコード TV のヘコード TV、英語で読むと リコード TV テレビですね。そうです。ブラジルのテレビのアジア地域特派員、として日系人のいろんな方の取材をしていらっしゃると思うんですけれども、こういうコロナの感染が広がる今、日系人の方の仕事とか暮らしぶりはどんなふうな影響を受けているでしょうか。そうですね、今回のコロナの影響で普通の一般の方が想像するより在日日系人への影響は大きかったと思います。まず最初には情報の難しさですね。どうしてもテレビとかで見ていると、正式な専門用語とか、あと PCR 検査のルールとか、そういうシステムとか補助金とかたくさん出てたんですけれども、その書類の手続きとか言葉や漢字を読めない人にはとても辛い時期、そうですね、日本人にとってもすごく難しかったそうでした。日本人にまで難しい、そうですね、漢字が読めない人に対しては本当に辛かったと思います。そしてその中でも間違った翻訳に惑わされて補助金得られなかった人も、いまして、それに加えてパンデミックの中でトイレットペーパーがなくなったり、アルコールがないとか、そういう時期で、レコード TV の前に雑誌、コミュニティの雑誌の編集長をしていたんですけれども、その取材を通して、ある家族でおむつ買えないって、もう本当に必死な状況になってて、で結局ネットで買い物をしたら、ね、詐欺にあったり、そういう詐欺問題とかも起きてきたり、そうですね、あとは大きい影響としては経済面ですね。派遣社員とか請負とか、非正規雇用で雇用されていた、多くの在日日系人が、まず最初に雇い止めされて、自分たちではなく家族全体で苦しんで、とても食べ物すら買えるお金がなくなってきた状況で、そこで3つの総領事館、ブラジルの3つの総領事館があるんですけれども、そこでイニシアティブがあって、寄付金とか食料を集めて、経済に困っている人たちに配っていくとか、そういう状況も見られました。あととてもかわいそうだと思ったのは、若い人たちの子どもたちですね。学校に通っている子どもたちが、学校が閉鎖されて、共働きの場合は一人が仕事を辞めるか休んで、で子どもたちは勉強したいのですが、親たちが日本の教育を受けてないので、どうしてもその教育面が不足になって、他の生徒さんたちに比べるととても追い
つけないような状態になったりして、うん、でもう一つ最後に言いたいのは精神的な面 の、まあね、あの影響ですね。日本人もみんな同じだ な、 そうなんです特に誰に相談したらいいのかわからない時に、ねね、まあ、家庭内暴力とかで、あるいはアンジェラさんが雑誌で書いてもらった家族同士で海外旅行ができなくなったので、まあ、親戚が、ね、ブラジルとかアルゼンチンとかで病気になったりも会えない状態で、行けない、移動の制限もあるし、はい、状況も本当に、まあ、いろんな面があるんですけれども、はい、まあ、ピックアップできるのはそれ、そういう点ですね。なかなかそういう在日の日系人の人たちの暮らしぶりというのは、うん、まあ、実はなかなか日本の新聞やテレビが十分に報じてないので、うんうん、日本の社会でよくまだ知られてないことかもしれません。まあ、一部のね、一部の新聞にはいろいろ最近っていうか 2,3 ヶ月前に出始めましたけれども、まあ、僕は特にそのスペイン語圏っていうかペルー人とのね、コミュニティとはお付き合いがあって、同じようなそういうコミュニティ新聞とか、新聞っていうよりは最近は雑誌なんですけどね、そこにはいろいろな記事を載せていろいろな情報発信はして、あとネットにもきちんとそれを載せて、ソーシャルメディアにも彼たちがまあ読みそうなところにきちんと配信して、そのシルビアが言う通りなんですね、その専門用語も問題なんですけれども、これはまあ初めは仕方ないわけですよ、新しい現象ですから、このパンデミックそのものも、うん、ただ翻訳があまりにも間違ってるとですね、そのスペイン語にしてもポルトガル語にしても誤解を招いちゃうんですね、うん、でこれは僕はやっぱりそういう時には僕ももちろん介入して、でこれ誰がこんなことしたのと、まあ、時には自治体とかどっかの交流団体が、まあ、一生懸命やってくれてるんだけど難しいもんですから、その適当にやっちゃうわけですよね。でそれが配信されちゃうと、まあ、一般の日系人はそれをまあ元にしていろんな手続きとか、またはそれにして対応してしまう、そうなるとまあ問題が起きてしまうわけですね。まあでもそれは初めのやっぱり 2,3 ヶ月がひどかった、あともう一つはまあこれはまあラテンの人間だから仕方ないって言えば仕方ないんだけど、やっちゃいけないことですね。まあいわゆるもうパンデミックになって、日本はロックダウンらしいロックダウンはなかったけれども、自粛の中で例えばパーティーとかそれから教会の集会には行くんじゃないよって言ってるわけですよ、うんうん、いや行っちゃったわけですよ、でまたはまあいろいろやるわけですね、うんうん、そうすると、まあ、何人感染したかはちょっと我々も把握できないんですけれども、やっぱりいろいろあったみたいで、そしてそれが元で結局家族内でのコミュニケーションや、それからまあいろいろいざこざがあったですね、まあ、離婚にまではいかないけどまあねまあ、それはそれぞれの出身国の南米のね、一部のリーダーがね、マオエゼンプル、良くない例をあるよ、ね、示しているのも問題ですよ、ね、本当難しいですよやっぱり、我々もだからまあできるだけ分かる、日本語が分かってもやっぱり初めは難しいから、いろんな文献を読んで、で日本のいろいろな措置や政策も理解しないと発信できない、それをそれじゃスペイン語ポルトガル語にするっていうのはやっぱり至難の技ですよね。でもまあまあ今は随分落ち着いたような気がしますよ。僕がまあお付き合いしているいろいろなスペイン語系の人は日本の方が安心だし、まあむしろペルーには帰りたくないっていうわけですよ。まあ、ペルーの今のすごく、ね、広がってますね。すごい大変ですからね。まあブラジル、ペルー、アルゼンチン今トップ10に入ってますから、さすがに。まあね、帰りたくはないって言ってますよね、うん、その家族に会えないのは辛いけれども、うんうん、いやいやいやここでいいって言うんですね。 あとあれですよね、お二人がおっしゃったこの翻訳とか通訳とか言葉の壁の問題は、うん、一つやっぱりみんなが気づいてないのは、人間が訳してるんじゃなくて、変になんかの機械とか翻訳ソフトとかアプリに頼りすぎてるんですよ、発信する行政の側が。これやっぱりまあ大問題だと思うんですよね。つまり機械を信じすぎていて、もっとやっぱりバイリンガルの人材というか人間を育てて、まともな翻訳とか通訳ができる人たちにちゃんともボランティアじゃなくてお金を払って採用してですね、で活躍の場を与えなくちゃというのは、おっしゃる通り、強調したい。あんまりね、ああいうアプリに頼っちゃいけないと僕学生にもよく言うんだけど。さてアンジェロさん、アンジェロ石さん、アンジェロ石さんは日系ブラジル人の3世そうです。で
在日一世。あ、そう、在日ブラジル人一世でもあります。そう、日系ブラジル人三世でもあり、在日のブラジル人の一世。もうとおっしゃってて、娘が二世ですね。そうです。その通りだ。日本に来ても30年ぐらいですか。そうです。31年。あっという間ですけど、ね。同じ飛行機で来たの。同じプログラムで、文科省の 小学生ですから。そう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 、あの国費留学で、なんかあの頃はもう パナムとか、今はもう、あの時はもうないような。ジャルになったんだよ。ジャルに乗ったんだよ。ジャルになったんだよ。そう、サンパウロから同じ飛行機で。懐かしいですね。でまあ、今はあの武蔵大学の教授ということで、すごく偉いです。いや、偉いことになってます。海外日系人協会の常務理事も務めていただいてます。で、伺いたいのはですね、まあ、2008年にリーマンショックってなりましたね。であの時も、はい、あの先ほどもちょっとお話ししたように、あの、雇い止め、で、日本で働いていた日系人の人が、まあ、たくさん仕事を失って、まあ、本国に帰国するという、すごく、まあ、大きなことは。でその時とですね、今回のコロナとの、まあ、違いというか、あるいは共通点というのはどの辺になるのありますか。そうなんですね、あの、なんか良くも悪くもというか、まあ、むしろ悪い意味でなんか、まあ、共通点の方が多いように僕はまあちょっとこう危惧してるんですけどね。はい、でまあ、あのただ、まあ、例えばあの一つのいい共通点を最初に、ちょっとこうスライドで、まあ、あの出したいんですけど、まあ、これなんかを見ていただければ、あの、日本にいる、まあ、日系人コミュニティ、まあ、あのブラジルもペルーもそうだと思うんですけど、はい、まあ、このいわゆる相互扶助のなんかこう、あの協力し合う、この危機の時、ね、その非日常的なそのピンチとか危機の時に、もうあっという間にこう結束してなんか、まあ、あの力を合わせて乗り越えるというエネルギーは僕は健在ですごいし素晴らしいと思うんですね。つまりそういうエネルギーというのは、まあ、いわゆるこのソリダリティの、あの運動というのはね、でこれはもうあの今回のコロナもそうだし、あるいは2008年のリーマンショック後に、まあ、あのもうあっという間にこう結束して、例えばあの社会に対してこう声を出そうというこのデモというのをやったり、協力し合ったというのもあるし、あるいはあの 3.11 ですね、あの2011年の東日本大震災の時にも、まあ、あの頑張ろうということで、例えばその頃非常に話題になったのが、あの被災地に行って、あの東北に行って、まああのキャラバンでみんな元気よくこのボランティア活動する、でしかもその助ける相手というのは別に同じ南米とか同じブラジル人だけでなくて、まああの日本社会の、あの国籍を問わずね、何人か問わず助けようという、まあこういうあのブラジルソリダリティ運動というのもあったわけで、まあそういうこうソリダリティ運動というのは、まああの健在なんだけど、しかし、まああの僕がいつもなんかあのすごいちょっとこうお説教っぽく、あのコミュニティの皆さんにいつもこうあの発信しようとしているのは、でもあの実はそういう、こうピンチの時だけに、あの一気になんかそういう、こうソリダリティとか連帯感を発揮するだけではなくて、本当はまあ日常の場面で、つまりあの毎日、毎月毎年どういうふうにすれば、あの個人としてキャリアアップできるのか、日本社会のこの労働市場において、であとあのコミュニティレベル、集団レベルでどういうふうになんかこうステップアップできるのかという、そういうこうストラテジーというか戦略をもっとなんかこう話し合うという、その中長期展望の、あの視点というのが、まだあのリーマンショックで痛い目にあったんだけど、残念ながらあんまりこう変わってないように僕には見えるわけですね。だから今回結局はそのコロナというふうに新たなそのクライシスというかね、危機がやってくると、またあの昔と同じようにね、あのリーマンショック後とか東日本大震災後と同じように、いきなりもうあの集団レベルで雇い止めとかね、非正規雇用なわけだから雇い止めになって、まあいきなりピンチになるという、そのサイクルが繰り返されているのが今回のコロナ危機では僕はちょっと危惧してるんだ、まあ、そう危惧してるんだけど、なるほどね、まあでも いろんな対策の中で、まあ、あの2010あのその、リーマンショックのクライシスの後と、まあ、2011年を経験した後に、あのちょっとはあの教訓はできたような、あのケースもあると思います。例えば大使館とか総領事館では、
こういうあの時にはもうあのコミュニティ全体の、寄付金とか援助を集めて、うん、であのとても困っている人たちのためにあのつながり、うん、ネットワークを作って、うん、それであの、まあ、帰国しないようにあの、うん、まあ後であのお話ししたいところもあるんですけれども、あの仕事と家を亡くなった人たちのために群馬県にあの施設を作って、そこにあのつい一昨日行ってきたんですけども、はい、あの12人職業訓練や日本語教育や受け入れられるようなシステムを作っているところとか、まあそういうのがちょっとできあのもう準備されていたっていうか、こういう時にあのすぐあの、うん、活動できる、はい、のも、まあ、あの感動しましたね、はい、それはおっしゃる通りで、やっぱりなんかあの、まあ、教育に対する意識とか、はい、まあ、動きというのは確かに、まあ、あのこの10年間活発化したというふうには僕もあのそうだと思いますね。あの教育フェアとかもなんか、うん、あの、はい、領事館とか大使館も絡んで、はい、まあ、あのもちろんみんな民間のリーダーも、はい、コミュニティリーダーも絡んでこうやったりもしてるし、まあ、2009年以降のリーマン後っていうのはその日本政府もいろいろな形でその日本語の教育に関しては労働者にもあの施したわけですから、あのそのにそういうプログラムに参加したのは実は統計を見るとブラジル人の方が多いとはいえ、その人口的にはでもペルー人の方が多いんですよ。あのジャイスがやってたね、あのまあ、いわゆる就労準備研修、今はもう外国人誰にでもそういう日本語の教育を受けられるわけですけど、それをまあステップアップすると今度は資格が取れるわけですよ、まあ、あのいろいろな、まあ、今は以前はホームヘルパーって言われてたけど、今はそういうあの、はい、ね、ホームで働くための、それからそういう資格を取るためにはだから日本語をステップアップしなきゃいけないけど、そういうのっていうのは、まああのペルー人や他の人たちも随分アクセスしたし、その間に子どもたちも少しはやっぱり学校にもきちんと行くようになったと。だからこの10年で、まあ、あのアンジェロ その危惧してる気持ちも僕も分かるけど、かなり僕はね、あの日系人在日の人たちは教訓も学んだけれども、日本にどういう仕組みがあるっていうことは学んだと思うの。ただまあ、あの僕はあのさっきシルビアが言ってたように、家とかその仕事を失った時に、まあ特に仕事を失った時に家も車も失う可能性が高いわけですけれども、住宅ローンを抱えてる人は結局あのもうこれ大変なことになるので、この間一番先にあのスペイン語の雑誌から依頼を受けて自己破産のこと書いてくれって言われた。あ、いわゆるいろんなあの、まあ、連絡があるわけですよね、うん、まあ、ケロサベル自己破産ってなるわけですよ。自己破産のことをもっと知りたいと、でないともうローンは払えないってなってきたわけですね。だこういうものが出てくるっていうことは結局、まあ、その現場では、契約が更新されていないのか、またはもう貯金がなくなってきたのか、いろいろ出てきてる。表にはまだ出てきてないけど、多分 2,3 ヶ月後にはっていう部分は、ただリーマンショックのような時にはならないのかなと思ってるんですね。まあその助成金とかなんかがあるから、うん、まあその辺はアンジェルはその特にブラジル人コミュニティは大きいからね、ここ今21万人ぐらいいるのかな、だから21万人と、まあペルー人はいや全部入れても 5万人ぐらいだからね、我々スペイン語圏はそんなに多くないんで、そうで、あと僕らが持ってるイメージ、あ、ごめんなさい、僕らが持ってるイメージはなんか、まあ、ブラジル人以上になんかペルー人、の方がよりなんかこう日本語の学習に対するなんか意識が高そうというイメージはあるんだけど、そうだね、そうね、それはもうおっしゃる通り、うん、あのまあ、熱意でもないけれどもやっぱりその必要性っていうのはあの時に相当痛い目にあったでしょ、リーマンの時に。であの 震災後もやっぱり彼たちはもうここでやっぱり日本で定住して日本で頑張ると決断した時にはやっぱり日本語を勉強するっていうことがすごく大事だって分かったんですよね、うん、でその上にその時期にやっぱりベトナムとかそのアジアから技能実習生がたくさん入ってきたわけですよ。そうすると仕事を奪われるっていう危機感はやっぱり彼たちすごく強いんですよ、うんうん、だから今そのアジアからは入ってるしいるわけですよ。そうすると若いし彼たちはいつ切られてもおかしくないということはどこかで感じてるんですね、うん、だからそれに負けまいと日本語をその時にかなりマスターした人っていうのはまあかなりいますよ、うんうんうん、まあ、長く日本に定着するっていう覚悟できてる人や家族はこういう、うん、あの、まあ、意識を、うん、あの
まあ、準備しているとか、うんうん、あのまあ、お金も困らない程度に、うんうん、まあ、いざとなったら生活できる形に、うんうん、あの全部準備はされてると思うんですけれども、あの、あたら、まあ、最近ね、引っ越して、あの海外から日本に来た人とか、うん、まあ、すぐ帰りたいとか、あんまり、うん、あの日本に定着がない人だったら、はい、今も帰れないもんね、そんな簡単に飛行機乗ってね。だからリーマンの時には帰ったよね、何万人って。でも今帰れないでしょ、うん、だから僕はね、ここで踏ん張ってもらうしかないので、うん、日本のいろいろな、まあ、雇用保険にしても、うん、それからまあ生活保護にしても、いろいろな仕組みを知ってもらうしかないので、うん、まあ、随分書きましたよ、ここ 2,3 ヶ月で、うんうん、でもどうなんですか、その、いわゆる、まあ、あの社会学の用語ではエスニックメディアって僕ら言うんだけど、いわゆる、まあ、あのこう移民のコミュニティの、はい、まあ、あのメディアっていうので、なんかあの日本のブラジル系のポルトガル語のメディアってすごいリーマンショックの時以上に今なんかかなりなんかこうピンチというか、もう本当にもうあの財政的に経営的にも辛いんだけど、そうそう、メディアそのものが、つまりあのまさにあのみんなが分かる言葉で発信できるメディアそのものが今結構ピンチだから、広告料がないからね。そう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 、スペイン語は2つしかないけど踏ん張ってくれてる、踏ん張ってくれてるっていうことは、それはまあそのお店がちゃんと広告料を出してるのと、我々ももちろんあのほとんど無償でやってるし、そういう重要な情報はもうできるだけ重点的に出すの、うん、他のもの出さないんですよ、しないといろいろ迷わされちゃうから、うんうん、そうするとやっぱりね、まあ、ペルージに関しては案外真面目に聞いてくれるんですねそうそう、じゃあ役割果たしてますね、さて、あの今あの日本にいる日系人の暮らしぶり、コロナの体験というのを話していただいてるんですけども、あの今度そこからまあ見えてくる日本社会、日本人側の課題ですね、についてもちょっと考えたいと思うんですけども、まあ、あの日本人、日本社会そのものもやっぱりもうコロナで仕事がなくなったり、うんうんうん、あの経済が悪くなったりで、まあ、苦しい状況にはあるんですけれども、うんうん、この隣人である、日本人にとって隣人、はい、隣に住んでいる日系人とどういうふうにこう手をつないで協力していけばいいか、うん、どうでしょう。そうですね、まあ、あのこのコロナウイルスのパンデミックが始まってから、たくさん の、 あの日本社会からの外国人に対しての援助とか、そういう、まあ、情報、あのホームサイトを立ち上げるとか、うん、コールセンターを立ち上げるとか、うん、いろんなあのインシアティブは見られてきたんですけども、うん、本当のニーズに応えるサービスは少なかったと思いますね。まあね、はい、例えばあの、まあ、マスクとかアルコールがないときに、うん、外国人がそういうどこに行けばアクセスできるのか、そういうことも、はい、分からなかったし、僕も分からなかったけど、あと学費ですね、あの、はい、本当に子供、あの親同士であの仕事を失って子供を学校に行かせ、行け、もう学費払えられないときに、うんうん、まあ、そういう寄付金とか援助さえ、うん、あの、まあ、あるいは学校で何かあの免除してくれるとか、ね、はいはい、そういう、まあ、活動があったらいいなと思いますね、うん、でそういう点ではあの、まあ、ブラジル人団体も横浜にある団体とか、うんうん、そういう時間とかが、うん、あのみんなから募金してそういう子どもたちにあの与えていたっていうのもありますし、うん、まあ前先ほど言った大泉の施設とかも立ち上げられたんですけれども、そういう本当に必要なことからニーズをあの感じて、そこで何か考えて応えていくのが一番いいんじゃないのかなと思います、はい、そういう、まあ、ホームページってたくさんありました。ありすぎるのかな、コロナウイルスに関してポルトガル語、まあ、そういう自動的な翻訳されたポルトガル語 の、 あのページとか、あとコールセンターで、まあ、ほとんど自動的にあのアウトマティックで、あの 自動的に、はい、あの自動翻訳だな。そうなんです。でそういうのは
助かるのは助かるんですけれども、うん、はい、まあね、皆さんが困っていたのはちょっと、もっと寄り添うという支援というか、寄り添うという通訳や相談員ではないんですね、はい、でこれはやっぱり僕も長年相談員やってましたけど、うん、大変な仕事なんですよ、うん、訓練だけじゃなくね、はい、もう文化の通訳ね、それ言葉の通訳じゃなくて、そして文化の通訳、気持ちをそこのところに持っていくというのは、これはやっぱり、ね、相当の訓練を受けないと、ね、自分が参っちゃう、自分があのもう病気になっちゃうんでね、ああいう仕事ばっかりやってると、それぐらい辛いですよ、あの全部入ってくるからね、で相手は相談できると思ったらもういろんなこと言ってくるんで、これはやっぱりそう誰でもできる役割ではないと思いますよね、うん、であったらよくみんな勘違いするのは、なんかあの、多言語で、あのその情報を発信すればそれで OK というふうに、まあなんかこう満足しがちなんだけど、でもあの問題は、あの実際に日本で生きているいろいろな国の人たちは、まあどっからどういうふうな情報があの得られるのかが分かってない、だからそのこっちはなんか発信しっぱなしだけど、ね、あのね、さっきシルビアさん言ったようにもういっぱいいろいろ発信されてるのに、結局はまあみんなどこでどんなちゃんとした情報が得られるのかが分かってないので、つまりその情報がどういうふうに得られるのかという情報がまだ欲しいわけ、ね、あの伝わってない、まあ、あの政府レベルではその法務省、それからまああの新しくなった出入管理庁なんかがね、 あそこの四ツ谷のところにオフィス構えてやってるわけですけど、やっぱり結局あの、まあ、電話相談は応じてくれるわけですよ。そうするといろいろな、その手続きとかオリエンテーションはしてくれるわけですね、うんうん、ただやっぱり結局その本当に困ってる人っていうのは現場で対応してくれないとどうにもならないわけなんですよね、うんうん、まあ、日本語もあんまりできなければなおさらなの で、うんうん、でやっぱり僕はいつもそのよくまあしつこくペルー人やスペイン語圏の人に言うのは、常に隣人としてベシーノとして、ね、その日本人と仲良くなれと、まあ、職場の日本人だけじゃなく、その、まあ、町内会でもいいし、あのゴミ拾いがある時にはゴミ拾いぐらいしなさいと、そしたら少しは仲良くなるし、相手も認知してくれる、この人たちがいるっていうことさえ認知されないと無視されちゃうわけよ、めんどくさいし、でも外国の人がいて、あこの人たち日本があんまりできないけどね、まあ、あのゴミ拾い手伝ってくれたと、公園がきれいになったと、じゃあ今度はこれに呼ぼうってなるわけですよ。で困った時にやっぱり助けてくれるのは隣人の人たちですよ、うん、この辺がやっぱりまだまだちょっとね、うまくこう噛み合ってないものはあると思いますね。そう、いやだってね、日本にいる日系人というのは僕はのその2つの意味でなんかインビジブルになりがちなんですね、まあ、つまり1つは僕らね、こういう顔してるわけでしょ、あの結構多くの場合だから、そのすぐ隣にいるということが必ずしもあの伝わらないというのもあるし、であともう一つはビザが、在留資格がいわゆる、まあ、あの就労ビザとか労働ビザとか高度人材なんとかビザじゃなくて、うん、まあ、いわゆる日系人の、まあ、いわゆる、まあ、あの身分に基づいた在留資格だから、うん、だからなんかあのみんなこう政策をなんかこうあの作るときになんかあの忘れられがち、そうそう忘れられがちなんですよね、つまり本当は、まあね、あのそれなりの、ね、キャリアとか職歴とか学歴を持っている、うん、あの結構あのグローバルな人材で、うん、結構高度人材っぽいところがあっても、うん、まあ、就労ビザじゃないからなんかあの、まあね、みんな気づいてない、実はこの20万人か30万人の中に結構のポテンシャルを持ってる人がいるんだと、うん、日系人の中に2世代目になってくるとね、このまあ就労者の子供たち、もう今大学生ぐらいになってる子もいるわけですよ、30年経ったから、うん、僕はまあ幸いにもあの静岡県立大でちょっとあのスペイン語を教えてると、毎年1人か2人ブラジル人かペルー人があの教え子として来てくれてるんですよ。あー、いいですね。でこの 7,8 年ぐらいはね、あの1人2人は毎回いるんですよね。日本語ペラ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 、出なかったら県立大入れないですもん、ね、ですよ ね、うん、やっぱりいい大学来てるわけですよ、うん、だけれどもその子たちは逆にエスパニョールとかポルトゲスはあまりできないわけですよ。そこが僕があのすごい残念だと思うところなんで、これを全部クリアするのは難しいわけですよ。だから一部の子どもたちは 逆留学をするんですよ。ペルーの方に例えばあのその、ね、協定があるところに
逆留学をしてもらうとか、メキシコなんかはもっとこう協定があるからやりやすいんで、そういうふうにして自分のエスパニョールとか自分のラテンのアイデンティティをこう少しずつ形にする子もいる。でもほとんどはもう普通の日本人ですね。はいはい、そうなんですよ。だからなかなかね、いろいろあのアンジェロっていうか、僕もそれはそういう子が来ると嬉しいし、今一人メキシコ人と、ブラジル人がいるんだよ。メキシコ人だよ。お手間、日系人といえども彼は混血だから初め分からなくてね、フィリピンかと思ったから、うん、だけれどもあの一生懸命やってるわけですよ。いろいろな理由で日本にいるわけですよね。だけどそういう子たちをこう、まあ、アンジェロが言うように、その高度人材とかこれからの日本が必要としているいろいろな人材になりつつあるかもしれないけど、やっぱりそれは僕いつも言いますよ。自覚して自分で道を切り開ければ君たちはいい仕事に就ける可能性は十分にあるよと、うん、誰もそういうふうに言ってくれないわけですよ日本では。そうだから、あのちょっとこう抽象的なあの話を皆さん許してくれるならば、うん、僕は今回のコロナですごいなんかあの気になってるのは、はい、なんかその日本社会全般 の, なんかこの私たち日系人を含めた外国人に対するなんかこう意識というか見る目として、要するにあのここ10年間どんどんなんか人数も外国人の数が増えて、やっとなんか日本社会もなんかあの周りにあの職場にも隣にもどこにも外国人がいっぱいいるということに慣れてきたところに、コロナで一気になんか観光客も来れなくなったし、であの普通に留学とかあるいは仕事にもあの来れなくなっているので、要するになんかあのみんなニューノーマルって言ってるんだけど、僕は今そうでなくて、なんかあのまた日本社会がオールドノーマルに、つまり外国人があんまりいなかった古い日常に今一気に逆戻って、これでまあいいかというふうになんかこう諦めたり、それがいいというふうに思われ始めると、ちょっとこれまずいかなというふうに僕心配してるわけですよね。だからあのそうならないためには、実はもっとすでにいっぱいすでに日本にいるね、あの日本社会にすでにもいるこの外国人、そしてまあその中の日系人たちにもっとなんかこうフレンドリーな目、あの目と、まあ、あのフレンドリーな政策をもっといろいろ徹底的にも進めて、なんかまあこのもっとやっぱりこう認識してなんかこう、協力し合わないとというふうに僕はまあ日本社会の皆さんにも呼びかけたいんだけど、ね、もっとやっぱりせっかく存在する人材なので活用してほしいっていう気持ちか、アンジェロは。そう、ね、今310万人ぐらいの外国人人口なんですね、日本全国で。はい、で実際仕事をしてる人たちが160万人ぐらいなんですよ、まあ、これは厚生労働省の統計でね。まあ、全体から見れば少ないわけですよ、その就労人口から見ても。ただ分野によるとやっぱりいろんなところに外国の人がいるので、まあ、ただコロナの後ってどういうふうになるのか僕もいろいろ読んでてもイメージができないので、もし本当に経済全体、日本だけじゃなく世界経済がこう縮小しちゃうと、まあ、需要が少なくなるので、むしろ多くの外国人なんかはもうお前ら帰れとか、技能実習生はもういらないから帰れとかっていうのではないかと、それは僕も心配してる。ただもう一方、そのこの間どっかの新聞で、あれ名古屋の新聞だったかな、日本の新聞読んでると、まあそういう企業やそういう農家は技能実習生を入れて、まあ、延命措置をしてるんだから、帰ったら帰ったでこの人たちは自分たちで生き残っていけなければならないと、そういう事業所は。だからあの甘えるんじゃないっていう人もいるわけですよ、ね、特に技能実習ビザっていうのはそのテンポラリのビザですから、はい、だけれども日系人に関してはもうここに住んでるわけだから、やっぱりアンジェロがおっしゃる通り、まあもっと大事にっていうか、大事にするとともに活用してほしいよね、活用 ね、そういう人材ももう2世代目に出てきてるわけだから、とりあえず学校もきちんと終わるようになってほしいし、まだいまだに高校進学率が 60% ぐらいに止まってるみたいだけれども、これはまずいよね。この国で 60% ぐらいしか高校をまあ進学してないということは非常に悪い数字なわけですよ。いやだって大学の卒業証書がだんだんなんか義務というかスタンダードになってるわけでしょ、そうそうそう、この国にはね、まあ、少なくとも専門学校ぐらいはね、必要になってますね。だからやっぱりその辺は、だから僕はもうあのとにかく小さなチャンスでもいいからペルー人にはもうつかめって言ってね、
まあ、一つは お父さんたちの日本語能力をアップ、あとは子どもたちにどんなことがあっても高校だけは卒業させろってね、夜間高校でもいいから行ってこいと、うん、とにかくもう口酸っぱく毎年あのコラムに書いてますよ、うんうん、相当恐れられてるみたいで、ペルジンのイベントに行くとみんなさーっと逃げちゃうんで。いや、それはソーシャルディスタンスじゃないかな。いや、嫌ってるんじゃないよ。そうか。今のソーシャルディスタンス。うん、まあまあ、はい。ね、まあ、さてあの、まあ、海外日系人大会、今年はなくなったんですけれども、うん、あの毎回その大会の成果を大会宣言というのを発表しているんですよね。はい、であの前回というのは2年前、去年か、はい、2019年の第60回の大会の時はあの在日の、まあ、日系社会をテーマにして、あの在日日系アイデンティティを生かして多文化社会に貢献しますというタイトルの宣言を、大会宣言をまとめました。そうですね。で、その中ではあの、まああの少子高齢化とか外国人労働者の経営、うん、をまあ政策としてやっている日本に対して、あのそれ在日日系社会の30年間に及ぶ経験をこう生かして、うん、あの政策とか行政サービスに生かしてほしいというふうにまあ提言をしたんですね。うんうん、であのこう多文化共生とか連携とかいう、うん、という言葉は一種のまあキーワードとしてあのよく使われますし、あの使われるんですけれども、あの片やすこの今いるコロナというのは簡単にはまあ終わらない、うん、消えない、でよく言うウィズコロナっていう、コロナと共に生きる、はい、共存しなければ、ね、共存と、でそういう時においてですね、まあ、日系人からご覧になるとこう多文化共生とか連携とかそういう、まあ、理念あるいはスローガンといいますか、そういうのはどうしていけばこれからいいのか、ちょっとあの最後にあの難しい話になるんですけど、前回 その日系人大会であの基調講演でね、そういう会社とアンジェロ・リシさんが大活躍していただきました。どうですか。いや、もうあのこの多文化共生社会づくりについてはもうあまりにもこう話すべきことが多いので、まあこの日系人だけに特化してまああのその話すとすれば、その日系人というのは僕らはまああのある意味なんかこう戦前からその日本から南米に移住したね、あの先祖代々のなんかこう多文化共生体験談とか多文化共生のハウツーというね、そういうこうあのマニュアルみたいなのが全部僕らは知らないうちになんかこう文化資本としてもうあのね、あのインプットされているような人間なんだから、やはりまああのこういうあの人たちをにさっきからね僕らが話しているようにやっぱりこうもっとこう活躍の場を、与えるべきだというその一言に尽きるわけですよね。うんうん、ただあの、具体的な話で言えば残念ながらあの日本社会というか、まあ、日本政府の政策は必ずしもそっちの方にこう向かっているとは限らないのであって、まあ、ちょっとこうあのスライドを、うん、あの今あの見ていただきたいんですけど、まあ、これはさっき出ていたあの、いわゆる、日本からまあ海外にあの渡航できなくなっていることで、まあそのちょっとこう身動きが取れなくなっているという問題もあったり、つまりなぜ日系人を含めて日本に住む外国人の人たちにもう半年間くらいね、あの違うより厳しい条件であの移動をさせなかったのかというのはやっぱりまあ僕は問題だと思うんですね。幸い最近になってこれが徐々にまあ解除されつつありますけどね。であのまあ、この言葉の壁 についてもやっぱりこう機械に頼るとダメなので、うん、となると出番はやっぱり日本語と外国語に強い日系人だろうということが言えますし、で、何よりこの日系4世ですよね。つまりあのまさに次世代 の一番これからねあのグローバル人材として活躍できるこの日本においてね、この日系4世の人たちにいまだに超信じられないくらいなんかこう厳しい条件でなんかあの日本に来にくくしているというのはこれはもう今すぐ見直すべきだと思うんですけど、ね、同じ日系人としてなぜその3世から4世にそんなに違いがあるのか、もう本当に納得いくようなあの年齢も決められて
ステイの期間も決められて、うんうん、まあ、滞在費とかそういう、うん、まあ、3世の時代には全然関係なく4世には ここまでする必要はあるのかって、うんうん、同じ、まあ、私たちの日系コミュニティとしては、うんうんうん、分かりづらいですね、うんうん、こういうルールがあるっていう、うんうん、まあ、僕が思うのはその、まあ、その国がこういう定めた基準というのはなかなか変えられないけれども、とりあえず僕はまあ今存在する人たちができるだけ安心して生活できることが大事なので、まあ、それはやっぱり日本のいろいろな仕組みをもう少し理解することだと思うんですね。情報発信する、まあ、僕も情報発信者の一人とはいえ、やっぱり今とにかく機械で何でも翻訳できたり、それからいろいろなこうデマとかなんかがすごくソーシャルメディアを通じて伝わっちゃうわけですよ。で、一回定着するとですね、それをこう噛み砕いて、そしてきちんとした情報を提供するってすごい難しいわけですよ。もう一回思い込んだらもうダメなわけですね。これはまあ日本社会でも多分同じだと思うんですね。だからこういうパンデミックが起きるとまたパニックにもなるし、また自分の国で起きていることをまたこっちに持ってきちゃうわけですよ。いや、ペルーではこうしたなったから日本でもこうしなさいとか、いや、こうなってるから自分たちはこうしたくないとかって、はい、いろんな矛盾が出てくるわけですね。ただ僕はいつも言うのは、ちょっと落ち着いてちょっと落ち着いて日本の仕組みをもう少し理解しましょうと、できるのかできないのか、何をしたらいけないのかとね。で、その中で例えば助成金にしても、それからもし中小企業っていうかレストランを持ってるならレストランのにもらえる給付金があるわけだから、あの給付金はそれなりの大きいお金だからちゃんとやりましょうと。ただやっぱりそのためにはいろんな書類をも整ってなければいけないわけですよ。申告書が必要だわけですね。そうするとそれがちゃんとできてないとか、また変なブローカーに騙されちゃうとか、残念ながらあるわけですね。だから僕はやっぱり、まあ、昔の日本人も南米に移住した時に、初めの頃は随分騙されたりいろんな問題があったと思いますが、知ることなんですよね。知ってやっぱりいろんな仲間を強く、まあ、いい仲間を作って、そういう団体とかグループを強化する、強くする。そうすると信頼関係もできる、社会からも認められるようになる。ただこれはブラジルでもペルーでも 4,50 年かかってるんだよ、はい、初めの 4,50 年っていうのはやっぱりどこの国でも大変なんですよ。その中でいろいろな歴史的な出来事が存在するわけですから、だから日本も、まあ、日本にいる日系人、我々もね、アンジェロと一緒に31年前にこの日本にやってきて、まあ我々は留学生という身分とはいえ、そしてまあそれなりの仕事に就けたとはいえ、やっぱりいろんなことを学びながらこの社会を理解するようになったわけですよ。で、未だに僕でもまだ理解できないものもあるわけですね。だからやっぱり時間かかったりするし、少しずつやっぱり我々もそういうふうにして努力をして配信っていうか発信しなきゃいけない。だからまあお互いにその学び合わなければいけない時間っていうのはやっぱり 4,50 年かかっちゃうのかなと思うよ。 4,50 年です。じゃあ30年経ったからあと20年頑張るということ。そうだよ。アンジェラの娘が大人になった時は大丈夫だよ。次の世代に期待する。と思うんですけど ね、 ね、はい、そうですね、はい、まあ、こういうコロナという危機になって、まあ、どうしても危機になると日頃は隠れていた問題がわーっと表に浮かび上がってくる、はい、でそれを今私たちは体験しているのかもしれませんし、そういった問題や課題がこう日系人というところになんかしわ寄せのような形でね、その問題が集中して現れるようなことがないようにしたいですし、それは同時にやっぱりその、お互い隣人として、まあ、多文化社会という言葉もありますけども、まあ、同じこの土地に住む、まあ、人間仲間として助け合っていける、理解する、そして、まあ、言いたいことも言い合うと、そうですね、そういった関係を作っていきたいと思います。で、さて今日はこのオンラインフォーラムという形で、コロナの時代を乗り越える世界の日系人というフォーラムで話し合いを続けてきました。で、まあ、本当はこういう形ではなしに、海外日系人大会で実際に皆さんと会って議論して、いろんなことを学び合いたいと
思うんですけども、今年は叶いませんでしたが、来年こそそういった形で日系人大会実現して、世界中の日系人が集まる場が作れるということを願っております。そうですね、はい、では、Muchas gracias. Hasta luego. Hasta luego. どうもお疲れ様でした。ありがとうございました。まだまだまだある。まだまだそうそう。まだ今スペイン語だけです。Muito obrigado. Muito obrigado. アテローゴ。アテローゴ。ムイトベン、ムイトベン。アテマ。ムイトベン、ムイトベン。よくできました。Thank you very much. See you again soon. どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。終わります。